聞こえますか？聞こえる？音聞こえるかな？音来てる？はい、皆さん、こんにちは。おお、花火ありがとう。誰よ？いきなり、匿名さん、クール花火ありがとうございます。音聞こえる？大丈夫？音と映像来てますか？はい、皆さん、こんにちは。ワドツです。来てますか？映像と音声が問題なかったら教えてください。クール花火ありがとう、ドンチキー。ありがとう。島根のマミちゃんからやめさせて。来てる？ OK？ はい、皆さんお気づきですか？ついにですね、私ね、やりましたよ。映像おかわり、わかる？映像に変化があるのわかります？これはですね、今までね、ありがとうね、匿名さん。そうだ、先に花火誰が投げてくれたのか。あ、オープニング一発でね、花火2つもらえるなんて珍しい。ありがとう。ありがとうございます。はい、ワード2。今帰ってきたよ。ですね、今後ね、狐枠、そうそう、ニコ生風ですよ。これね、そう、いいでしょう、いいでしょう。あれ？なんかおかしいな。コメントが見切れてるのは何だろう、これ。コメントが、なんだこれ。コメントが最後まで読めないな。どうすればいいんだろう。コメントがなんか切れてるよね。コメント切れてるな。ちょっとトラブルっすね。ちょっと待ってね。コメントが切れてるな。どうしたらいいんだろう。ちょっと待ってね。これ解除にしたらいいのかな。ちょっとコメント書いてみて、テストって。テストって書いてみて。コメントテストって書いてみて。誰かテストって書ける？飽きたかな。ふわっちテストって出るか。まあいいや、まあいいや。まあいいか。しょうがない。ふわっちはふわっちって出る。ツイキャスは？ツイキャスはなんて出る？昨日めっちゃエロかった。ありがとう、テストありがとう。ふわっちはふわっちで、ツイキャスの方で誰かテストって書けます？ツイキャスの方でテストって書ける？ツイキャスの方で。これは何をやりたかったのかというと、同時配信の弊害がなくなったんですよ。昨日の録画ありますよ。YouTube の方に僕は全部録画上げてますね。なんで見切れるんだろう。見切れるな。なんでだろう。コメントが見切れるな。わあ、なんでだ。これは嫌だな。なんか、めんどくさいことになってるな。定位置かな？違うな。コメントがちょっとね、あれだね。フィルタースケルタープロパティ？プロパティかな？高さ幅864。1200ぐらいにしんぶ。1200にしんぶ。あれ？キャンセルで。ちょっと待ってね。ちょっと変なことになってる。1280にしてみようか。これでどう？コメント出た？これでコメント書くとどうなる？ちょっとこれでコメント書いてみて。これでコメント書いてみて。どう？まあ、いっか。長めの長文書いてもらえることできる。あーとかでいいから。テストテストテストとかでいいから。長文誰か書いてもらうことってできますか？すっげえ長い長文を。長文が見てみたいですね。テストありがとう。長文でコメントが全部見れたら俺の勝ち。見れなかったら俺の負け。長文。はい、ワード2。長文書けます？なんか切れるな。ワード、ありがとう。長文ちょっと書き続けて。長文書き続けて。1500はどうだ？ 1500。
はい、ワード2、どうもどうも。長文、ちょっとなんか失敗してんな。切れてるね。失敗かな、これ。失敗か。何なんだろう。めんどくせえことになってんな。ふわっちっていう表示がされてるのがうぜえな。カメラを、なんだこれ。これどっち側から来るんだろう。どうすりゃいいんだろうな。なんか不具合出てる。うぜえ。いっか、これでいこう。まあいいや。とにかく、今後ちょっとこれ対処しておきますけれども、あれです。ふわっちとツイキャスのコメントが連動できるようになりました。連動できるようになりました。これでですね、ふわっちの方を完全匿名でやっていくことができますので、狐枠が好きな方、朗報です。で、コテハン残したい人、ちょっとね、ツイキャスの方も書いてもらいたいんだけど、両方とも連動できるようになったんで、ただね、コメントが切れちゃうっていうのがちょっとね、問題ですね、これ。なんでこんなことになってんだろうな。短文だったら読めるんで、はい。で、コテハン残したい人はちゃんとここに残るような仕組みになってますので、ちょっとね、これは、なんでこういうふうに長文のコメントが切れてるのか僕にはわからないんですけれども、ちょっと問題なんですけど。はい、ワダツ、どうもどうも。よろしくお願いします。なんで電話すんの？コンティニューコインありがとう。これはね、いいよね。だって、ね、コテハンがいい人もいいし、ツイキャスで見てるコテハンがいい人、匿名コメント読めないからっていう理由でさ、ふわっち移動したりとかめんどくさいじゃん。だから、これだったら、ふわっち見続けても画面見れるしっていう、かなりいいんじゃないかなっていうふうに思ってるんですけど、皆さんどうすか？このシステム。これがあれば、画面さえ見てれば、匿名コメントと通常コメント、要はコテハンでコメント書きたい人はツイキャスで見る、なんだろう、狐枠、匿名でコメント書きたい人はこっちで書けるっていう、すごいいいシステムでしょ。すごいいいシステムでしょ。ただ、ちょっと長文の幅がなぜか潰れてるんだよね。これがね、ちょっと、なぜこうなってるのかわかんないんだけど、ツイッターの画像は M さんが撮った写真ですね。M さんが撮った写真です。髪の毛ね、まだブルーにする液剤買ってないんですよね。ちょっとね、文字がちゃんと長文出てもしっかり出るようにしたいなとは思ってるんで、ちょっとこれは、待ってて。M さん美人だよ。M さん美人、美熟女だよ。すごい美人だよ。これいいね。この仕組みはいいね。いや、抜いてないよ。今帰ってきたの。今、スタッフさん2名いたでしょ。2名の方とミーティングして今帰ってきたの。だからもう本当に、そういう、もうすごい大変だったんだよ、今回の企画。これいいね。ニコ生っぽくて。この仕組みはすごくいいや。見やすいでしょ？携帯でもちゃんと文字見れるでしょ？M さんとは何もやってないよ。何もやってないよ。セックスとかないよ。セックスとかない。全然ない。これってふわっちっていう表示を消したら多分フラットになるんだよな。どこの設定なんだろう。どこの設定なんだろうな。それはね、あるだろうけど、いろいろ。リスナー指定、左揃え、開業高さ、文字の最大幅が1200ピクセル。本体設定が64フレームレートスキンの高さ最大表示数3、
M さんいいよね。M さんいいよね。わかる。すげえいいよね。これどうやってやってんだろうな。マルチを。ふわっちって出るんだよな。敵を。これがなぁ、ちょっとめんどくせえなぁ。どういう仕組みなんだろう。ちょっとこっちが一回再起動するか。コメントビューアを。これ治るかどうかだな。M さんね、いやー、撮れてよかったよ。後で現像作業しようかなと思ったけど、配信でちょっと言いたいことがあったから先に枠開こうとか思って。なんかさ、すごいディスコメがあって、帰りの電車の中で見てたの、あのコメント欄。何あのコメント欄、ひどくない？ちょっとカメラをバカにする人俺許せないんだけど、全然納得いかないでしょ。あ、ちょっとコメ欄マナー悪い人多すぎるよね。そう思いません？あれはちょっとひどいよ。ねえ、M さんいいよね。最高だったよね。そうだよね。見る方のマナーが悪すぎるよ。はい、おはようございます。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。ちょっと待って。ちょっと待って。ツイキャスのアイナさん。アイナさんおはようございます。アイナさんちょっと待ってね。ごめんね。アイナさんちょっと待ってね。アイナさん待っててよ。アイナさんもう一回コメント書いて。あれ？いないか。アイナさんもういなくなっちゃった。あのメイクはない。あれは俺の指定したメイクだよ。あれありでしょ。あれって言ったよね。おはようございます。ああ、アイナちゃん、ありがとう。これで、こういう風になるのよ。コテハン書きたい人は、いいでしょ、いいでしょ。コテハン書きたい人は、ツイキャスでコメント書いて、あとは全部匿名にできるの。よくない？このシステム。はい、おはようございます。これめっちゃいいでしょ。ありでしょ。どう思う？これだったら、もう、なんていうの。かわいい。いいでしょ？弾丸塾ありますよ。終了してないですよ。ただね、ちょっとふわっちの方の数が見切れるのがちょっとよくわかんないんだよな。これが何なんだろう。これさえクリアしたら全く問題ないよね。映画撮ってますよ、僕。アイワード2。これでね。よかったね。最初にカメラアングル悪かったから荒れるかな。ん？最初にカメラアングル悪かった。ありゃ当てりゃあんま考えしゃあない。これすごいいい仕組みだよね。いいよね。匿名で書きたいさ、リスナーにもちゃんとあるし、ツイキャスはコテハン残るし。これで完全な切り分けができたよね。まあ、そこだよね。配信、俺はほら、ニコ生出身だから、一枠の中で、匿名とコテハンを分けるっていうのに慣れてるから。で、匿名だとコメント走る。通常枠だとコメント走んない。この悩みがずっとあったんだけど、システムで解消できたから、そこは、なんか良かったなと思って。これでニコ生のいいところを再現することができてるのよ。で、ツイキャス荒れるのが好き、荒れるのが嫌いな人もこれで気にならなくなるし、これでもう完全に、求めてた配信、理想の配信ができるようになるなと思って、結構嬉しいんだけど、ただコメントがね、ちょっとね、そのふわっちっていう文字数で、長文のコメントが見切れちゃうっていうのがちょっと残念かなとか思っていて、ここはなんかそのシステムの設定なんだけど、これは結構いいよね。これは結構ありだなぁと思ってるけど。ありでしょ？どんな映画撮ってるんですか？まあ、どんな映画作ってるのか。どんな映画撮ってるんですか？どんな映画？まあ、僕がこう撮りたい映画というか 撮りたいものを撮ってますね。まあ、これでね、完全にもうアンチと、
コテハンゼ、狐とコテハンゼが喧嘩することはないかなと思って、切り分けが完全にできたかなと思って、俺はなんか一歩配信がやりやすくなったかな、これで。映画撮ってますよ。映画撮ってます、撮ってます。ただまあ、このふわっちってカッコがいらないっていうね。ふわっちの文字数分切れてるんだよね。これがなんでなんだろう。これがまだよく分かってないっていうのが俺の悩みかな。これさえクリアしたらもう問題はないかな。多分ここだと思うんだけど。映画撮ってますよ、僕。全然。基本設定。募集してる映画はどんな感じかな。ああ、まあ、どんな感じ。なんだろう、どんな感じ。どんな感じ。どんな感じ。どんな感じってなんだ。いい感じです。いい感じの映画。いい感じですよ、めちゃくちゃ。超いい感じの映画を撮ってます。文字の最大値をピクセル。どこなんだろう。スキンの高さが320フレームレート。どうなんだろう。これがよくわかんないな。どんな感じ。難しいですね、日本語って。別につける文字、これか。これをなしにすればいいのかな。適用。ダンカン塾の続きっていつ発表予定ですか？あ、わかんないっすね。まだ決まってないですね。あ、カテゴリーか。カテゴリーで言ったらサイコサスペンスとかになるんじゃないかな。サイコサスペンスとか、そういう感じですかね。サイコサスペンス。あ、いや、プロ全然入ってますよ。プロ入ってます。全然バリバリプロ介入してますよ。アゴヒゲ編、そう。脚本は途中までしかできてないですね。まだ完成はしてないです。サイコサスペンスだね。サイコサスペンス。サスペンスだと思ってください。ジャンルはサスペンスですね。ジャンルはサスペンス映画だと思ってくださいよ。ダンカン塾楽しみにしてます。ありがとうございます。頑張ります。ありがとうございます。脚本できてねえのに何を撮ってるんだよ。何を撮ってる。映像の練習もかなり必要ですよ。映像の練習も大事ですよ。大事大事。映像の練習をしないといい絵は撮れないですから、今日の写真撮るのも映画の練習の一つですよ。ちゃんと頑張ってるんで。大事なことですよ。300万ダメだった。釣られた。ダメだった。あれは釣りだったね。進撃のアイコっていいタイトルだね。進撃のアイコは絶対見に行きたいよね。死なないっすね。まあ、いずれ死にますよ。昨日の最高言ったら300ぐらいですかね。あ、芸能界デビュー目指してるんだ。もし、映画出たかったら、DM いただければ、LINE か DM いただければ、個別で、LINE とかの方がいいかな。DM いただけたら僕の LINE を教えるんで、なんかこう、俳優やってみたい、女優やってみたいとか、で、まあ、一回、こういう映画撮ろうと思ってるとか、打ち合わせとかして、やりましょう、ぜひ。もし、興味があれば。全然、全然やりましょう。全然やろう。いや、映画出ても意味ないの？あるでしょ？俳優目指してたり、女優目指してるんだったら。300万ダメだったね。写真拝見しました。あ、ありがとうございます。そうそう、まだね、現像っていう作業してないんですけど、これから現像作業、配信外でやろうと思ってますね。
僕もいい写真結構撮れたんで、まあ4枚ぐらいはあげられるかな、今回撮った中では。みんなにお披露目できるっていうか、作品として完成形でこうみんなに見せられるのは、まあまあまあ4枚ぐらいかなと思ってますね。昨日イラついたディスコメ、なんかね、コスプレイヤーのなんか昔囲いだった樽波レイさんのコメントにムカついたね。樽波レイさんのコメントに非常にムカついたね。楽しみにしてます。ありがとうございます。ぜひぜひ。もしよかったらね、花火で応援してください。資金不足で大変困ってますので、資金提供していただけると嬉しいです。ありがとうございます。お金と、あとスタッフさんが欲しいですね。お金とスタッフさんが欲しいです、僕は。ぜひぜひ資金提供してください。普通の女優ではないですけどね。まあ近い感じ。あ、そうなんだ。まあまあ全然普通に女優もやってみたいとかだったら問い合わせしていただければ。まあまあ、あれだよ、タイムシフト見てみたらいいよ。照明の位置とか全然 M さんの出てない、作品を見てないのに、なんで照明の位置が悪いっていうことが計算できるの？すごくない？ なんでカメラの作品を覗いてないのに照明の位置が悪いって、天才か？俯瞰で見てわかるの？なんで作品見てないのになんで照明の位置が悪いってわかるの？まあ昔の時代ではないですからね。今デジタルなんで、基本的にはシャッター切りまくって OK の撮り方なんで、昭和ですか？ 今デジタル時代ですよ。テクノロジーは進化したんですよ。いい写真が撮れる方法だったら全然撮りまくっていいでしょ。と俺は思うけど、なんで昔の話をしだす人がいるんだろうね。照明やってたもんって。なんで過去形なんだろうね。照明じゃ食えなかったのかな。まあまあ、何でもね、マウント取りたがるよね、君たちは。何でも俺の方がすごい、俺の方がすごいって。気になるのでフォローしていいですか？あ、全然全然大歓迎ですよ、フォロー。ツイッターもフォローぜひよろしくお願いします。いや、囲いマークとか俺嫌いだから、あんまり推奨はしてないかな。なんか、アットマーク何々とかすげえ嫌いなんだよね。アットマーク何々とか、何ちゃん推しとか、すげえ、なんか、はっきり言ってさ、他の配信者を推してるのをさ、書かれてもさ、不快なだけだから、俺は、なんか、和道推しとか書かなくていいし、なんか、和道マークとかいらないっすね。正直、だるいよね。まあ、つけたきゃ勝手につけりゃいいかもしれないけど、俺個人としては他のなんとか囲いとか出てきたらうざいなっていうふうに思うけどね。アンチマークの方が面白いんじゃないの？和道嫌いっていうマーク作った方がいいんじゃないの？わかんないけど。和道嫌いマークとかの方が面白いじゃん。和道マーク作るなら何？わかんない。いや、別にマークとかいらない。そうそう、リスナー同士のトラブルのもととかすげえ寒いと思ってて、なんか配信者に盾ついたり、配信者が嫌いとか好きとかいいかもしんないけど、他の見てるリスナーさんが不快になるようなのは良くないなと思ってるから、それはダメでしょ、やっぱり。と俺は思うね。まあ、あくまで俺の考え方だけど。初見です。ありがとう。63号さん、ありがとうございます。アイテムありがとう。サンキュー。あざーす。成田はバカにしてないよ。成田は俺の、なんだろう、ホームだから。マイホームだから。このコメ欄面白いんだ。ワードやめて、その顔。やめてください。いや、のりこに振られたんだよ、俺。
のりこに振られたの。俺が振ったわけじゃないよ。のりこに振られたんだよ、俺は。振られたの。まあでも何でもかんでもバカにする人が多いよな。俺はあんま気分良くねえな、ああいうの見ててな。ちょっと微妙だよね、ああいうのはね。俺全然怖くないよ。全然怖くない。全然怖くないよ。なんで振られたわかんない。それはのりこに聞いた方がいいんじゃない。人の考えはわかんないよ。なんで写真撮ってなんで発狂すんの？いや、俺のりこに何もしてないよ。そう、手ぶれだね。手ぶれを防ぐためだね。肘をロックしてこうやって撮るやり方ね。要は、シャッターを押した時の手ブレをなくすためだね。これでブレるから。この動きで。これロックしてカシャって。台を作ってる。三脚がない時に使うやり方だね。そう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 。年上割かし好きですね。僕は年上の女性に結構いい感じですね。不法投棄とか、いや別に俺好きだったよ、全然。全然好きだったよ。全然好きだったけど、振られちゃったもんはしょうがないからね。あ、つばにゃんリスナー剥奪は見てはないけど、結果だけは知ってて、俺は金杯さんが1位取ることに、ざまだよね。はっきり言って、爆走に1位取られたら、こっち側からしたらたまったもんじゃないから、俺は金杯さんに1位取ってもらいたかったし、つばにゃんに、あれは運営ナイスだよね。前日まで泳がせて、ナイスじゃない、あれ。ナイスでしょ、ナイス。あれはナイスだよ、ナイス。俺はグッジョブだと思ったけどね。みんなはどう思ったの？金杯さんが1位取るべきでしょ。俺はそう思うよ、正直。いや、ていうかさ、オフパコしてるだけじゃん。ホテル配信してるだけでさ、150万も稼がれたらたまったもんじゃないよね。あんな売名しかしてないんだから。俺はそう思うよ。あれは全然、ね、納得の結果でしょ。運営ナイスだよ。投げられたアイテムは剥奪はされないよ。投げられたアイテムは剥奪されない。それはやっちゃダメでしょ。一応向こうにもファンがいるわけだし、お金払ってるわけだから、1000円で買ってるわけじゃん。それは剥奪は俺は良くないと思うけど、ただ今回の件に関しては、ただの売名行為重ねてただけだからね。俺はそういうふうに思うよ。300万ダメだったね。アイテム来てない。残念ながら。まあ、しょうがないよ。しょうがない。人のこと悪く言うって別に人のこと悪く言って何が悪いんだよ。悪いと思ったら俺だって悪いと思う言うよ。俺だって配信者なんだから。そう思わない。悪いことしてるやつは悪いと思ったら悪いって言うよ。いや、俺は身の丈を分かってるからな。俺は積み重ねていくよ。まだその器じゃねえよ。だから、よっさんとか、金映えさんとか、関慎吾さん取れたのは、普通に俺は結構嬉しかったから、ああいう頑張ってる人とか、なんだろう、閲覧をちゃんと作ってる人に還元をしたっていうのは、俺は今回、ふわっちの運営頑張ったなと思ってたけどね、去年の動きからちょっとふわっち、怠慢じゃないと思ってたけど、3月もしっかり還元するって言ってるし、まあ、近藤組長はちょっとなとは思うけど、
近藤組長が取ったのはちょっとなんかラッキーだなと、ラッキーなんじゃないのとは思うけど、まあ近藤組長ね、今トレンドだし、まあそこはあんま文句ないけど、まあ乗っかってる、波に乗っかってるなっていう感じで。あ、ニンニは配信やってるね、最近、ふわっちでね。怖かった。怖いんだ。何なんだろうね。ありがとうございます。風船100個ありがとう。ご支援ありがとうございます。いや、頑張ってるけど、その、なんていうのかな。俺が頑張るべきところはそこじゃないと思ってて。まだね。まだ。ああいうのは積み重ねだから、1ヶ月でどうにかなるっていう話じゃなくて、長年やってきて、長年トップ取り続けてる人のものだから、もちろん、身の丈に合ってる努力はするべきだと思ってるけど、そうだよ。毎日ラブホ泊まって服買って美味しいもん食ってさ、そんな配信でも何でもないよね。俺、四季って人は苦手だな。なんか、あって、最悪な印象しかないから、正直もう大嫌いだね。なんか嫌だ。母親、子供産んだのに母親になってなくて、女捨ててない感じが嫌だったね。そのうち食えなくなる。まあ、食えなくなったらいいんじゃない？俺もなんか、どうなんだろう。毎日毎日食えない焦りと戦ってるよ。もう花火飛んでないしね、正直ね。まあ一部のね、本当に俺のこと好きなファンの人がアイテム投げてくれて、ギリギリなんとか支えられてる。本当苦しいよ、毎日。本当に苦しいけど、まあ、なんとか食わせてもらってるから。まあ今いるアイテム投げてくれる人がいなくなったらもう終わりだろうな、実際な。実際あった式どんな感じ？ひどかったね、なんか。すげえ、なんか、性格悪かった。ちょっと引いたとかいうレベルじゃなくて、嫌悪感を抱くレベルだったね。いや、俺、慎吾さんは全然意外じゃなかったけど、すげえ、納得の結果だけど、実力あるからね。配信で男にキスした率がね、なんつうんだろう、その、子供を産んだら、なんだろう、女捨てて母親になれよっていう、思うね。なんか、嫌悪感しかないよね。嫌悪感しかないよ、正直言って。あんまり気持ちよくあの配信を見れないかな。っていうか、もう、嫌いです。一言でざっくり言うと嫌いですね。ありがとうございます。でも、慎吾さんには嫌われちゃったのかもしれないね。慎吾さんには正直嫌われちゃったかもしれない。同性から、いや、わかんないけど、同性から嫌がられるか嫌われるか、とにかく俺は嫌いっていう感じだね。ちょっとね、なんか夜中に子供を移して、元旦那、新しい彼氏とか、ね、不快でしかないよね。子供にトラウマ与えるような、俺ほら、片親だったから、あんな小さい子供になんかそのトラウマになるようなことバンバンやってるから、母親としての自覚が全くないんだろうなって、夜遊びしてて。まあ正直言って、まあ気分悪いよね、ああいうのは。ああいうのは見てて不快ですね、正直言って。僕は嫌いです、彼女のことが。はっきり言って。片親だったんで、なんかその親とか、そういうものに対する子供は複雑っつうか、正直言うトラウマだよね、あんなもん。ねえ。まあ、正直言うと、不快に思ってる人結構いると思うよ、本当に。本当になんか嫌悪感抱いてる人多いとは思うよ。ヒステリックで、なんか、なんつうの、女捨ててない、子育てを真面目にやってないっていうか。いや、もう、なんか、俺は絡みたくないレベルだね。俺は絡みたくない。片親珍しくないけれども、別に。それでも懸命にやってるんだったらいいけどさ、なんか、なんだろうね。まあ、俺が片親だからなんだろうけど、なんか、子供に対する愛情あんまり感じないかな。俺はね、俺は、なんか、嫌な思いしかしない。あの配信、あの人を見てて、あの配信っていうか、あの人を見てて、あんまり気持ちいいっていうか、感覚でわかるんだよ。いや、子供を障害者かどうかっていう発言は良くないよ。
子供には何の罪もないし、もし障害者だとしたら何なのっていう話だし、お子さんには何の害もないわけだから、そういうのは俺は発言はしたくない。正直言うと、俺も障害持ってるし、障害を持ってるっていうことの苦しさっていうのは障害者にしかわからないからさ。だから、四季さんがたとえどうであっても、四季さんのお子さんについては何も言うつもりはないよ。ただ、なんだかんだとかじゃなくて、子供を愛してあげないとさ、やっぱり、と思うよ。まあ、みんながね、いろんなご意見あると思うけど、みんなでね。まあ、そこについては、僕は、とやかく言うつもりはないですけど、全く。ただ、俺は嫌だよ、ああいうの。いや、子供に障害があるないっていうのをこういうところで話すことでもないし、障害があったから俺らが何かできるのって、障害がなかったら何なのっていう、それは偏見だから、と思うよ。昨日の M さん見て思った。センスない。写真のセンスですか？あ、そうなんだ。どうなんだろうね。センスないのかな。センスなくても別にいいんじゃないですか。センスない人がカメラ撮ったらダメなんですか。センスなくてもカメラ撮ってもいいんじゃないですか。ダメなんですか。センスない人がカメラ撮ったら。あ、ごめんね、キャメラ。中途半端なんだ。ケーキ食べよう。寒いなあ。ありがとうございます。どうもどうも。まあ別に僕は思ったことを共感されたいんじゃなくて、思ったことを言うよ。配信者だから。別に四季さんをディスするわけじゃないし、普通に初めましてって会った時に、出てけって怒鳴るのもおかしいし、ヒステリー起こして。俺は初めて会った時に、この部屋喫煙なの？禁煙、タバコ吸っていい？って愛子ちゃん普通に聞いて、ダメだよって四季さんは答えたの。まあそこまで普通だけど、俺はコーヒーカップが横に座ってたから目に見えたの。ベッドの上にコーヒーカップ、ホテルの支給品のコーヒーカップが置いてあって、そこに灰が5本入ってたの、タバコの灰が。四季さん、これ何なんですか？って聞いたの。そしたら、鮫島さんがパッて見て、おいって、タバコ吸ってんじゃんって。っていうか、お前、これコーヒーカップホテルのじゃんっつって。これ禁煙だろって、何やってんのっつった時に、四季さんは何て答えたかって言ったら、知らなかったの。間違えたの。何？間違いは人にも誰にだってあるでしょって言って、いや、そこは違うじゃん。そこは認めればいいじゃん。いや、吸っちゃったわって。リスナーさん、ごめんねって。吸っちゃったわって言ったら、俺は配信者として、まあまあ悪いことだけど、嘘はつかない人なんだと思ったけど、間違えたって言ってんの。コーヒーカップに灰入れるか？ 5 本も。それは無理があるだろう。だから自分が、ね、自分が叩かれないためだったら嘘つく人なんだって。ひどいよ、あれは。要は自分が可愛いなんだよ。と思わない？あ、了解です。LINE ください。いやー、だって人間だからさ、でもリスナーさんに嘘つくのは良くないと思ってるから、俺は。甘党でーす。配信中、ごめん、一回だけ勃起した。あ、半勃起ね。正直、ちょっと半勃起した。ごめんなさい。それは認めます。それは本当に半勃起したから。なんで分かったんだろう。ちょっと勃起した。それはごめんなさい。カメラマンの特権なんで。半勃起はするでしょ。誰でも。あんなもん。あんな近くであんな素敵なものを見たら。それはするよ。ただ、勃起は抑えたから。精神力でカバーしたから。トータル100万超えたことなんか一回もないよ。笑わせんなよ。
それは勃起するでしょ。勃起しない方がおかしいよな。勃起しなかったら失礼でしょ、正直言って。ただ俺はキャメラマンだって、キャメラマンだからダメダメっつって。ピタカジンには会いたいね。確かに。わかる。いや、ピタカジンは会いたいな。セックス？セックスだいぶしてない。セックスしたいね。いいでしょ？いいでしょ？いいでしょ。匿名がいい人はふわっちでコメント書いてあって、完全匿名で。で、コテハン残したい人はふわっち。よくない？このシステム。移動する手間がもう完全に省けて。要はこれで匿名リスナーの、なんつうの。いや、匿名ずっとできるっていう。よくない？俺前から匿名リスナーないがしろに、まあ嫌だよ、正直。コメントきついし。だけど、これでバランス取れたと思ってる。いや、流れる流れる。両方とも見れるの。だから、あえて、コテハン残してない人は、ツイキャス行けばいいし。だから、使い分けられるんだよ。で、ツイキャスの人が、いや、何のトークしてんの？ふわっちのコメントどれ拾ってんの？っていうの気になってたじゃん。だから、そうしたらツイキャ、ふわっちの方移動したりとかめんどくさいじゃん。昨晩の写真まだ現像作業やってないんで、僕のツイッターに、あげます。まだ、原画みたいなもんなんで、見せるものではないんですよ。作品ではないんで。余談はもういないね。余談はもういないっすね。モンブラン。モンブランが大好き。まあまあ、じゃあ、俺も確認がてら、見せるっていうか確認しようか、一緒に。一緒に確認するって感じで。ちゃんとした作品はツイッターにあげるから。ツイッター、まあ2、3日チェックしておけばいいけど、気に入った作品何枚か。これいいんじゃないかなって思った作品ちょっとピックしますか。これ良かったなっていう。あ、これいいね。これいいんじゃないかな。これなんかいいんじゃない。どうだろう。すごくセクシーでしょ。これいいんじゃない。良さげでしょ、これ。あとは、なんだろう。愛は雑。まあまあ、いい感じじゃないかな。何枚かあったよ。いい感じに撮れてんの。まあ、こんなもんかな。綺麗に撮れてる何枚かあって。よかったでしょ。いや、ない。乳首は相当気をつけてるからない。相当ミーティングで打ち合わせたから。何枚かいいのあったね。まあでも、冷静になって一回、チルアウトさせてから、どういう写真ピックするかっていうのも、大事な作業だから、ちょっとまだ判断はできないよね。一晩置いた方がいいんだよね、こういうのは。でも何枚かいいのあるよ。
何枚かいいのあるよ。いいね。寒い。ロ目的って何だろう。エロ目的って何だろうな。6頭体だけど。6頭体だけど。結婚式の写真いくらで依頼できます？結婚式の写真か。ブライダルの写真？3万かな。でも、ブライダル難しいかな。3万かな。確定申告配信しないの？しない。メインは2頭。メイン2頭じゃないよ。6頭使ってるやつ、ちゃんと。ソニーはね、パキッとしてるね、青みがかってて、なんて言うんだろう、こう、シャープだよね、すごく。ありがとう、バーガーありがとう、サンキューです。さくらももこ会いたいね。俺は結構ソニーのカットした絵が好きだけどね。寒いな。ブライダルは難しいよ。まあ大変だよね。そうね。大変。本当にそう。バカありがとう。バックアップが必要なのは下手だからだよ。下手だからだよ。そんなヘマしねえよ。誰だと思ってんだよ。まあローでねいじるからそこはカバーできるけど、ソニーの現像は独特だよね。ブライダル儲かるからね。カメラが不調ってメンテナンスしてないのバカなんじゃないの？もうにわかが黙ってろよ、本当に。ブライダルなんかさ、格落ちしたカメラマンがやってる仕事なんだから、食いぶちなくなって、2軍落ちしたカメラマンがやってる仕事なんだから。バカありがとう。いいよ、いいよ。2軍リスナーはダメだよ。俺1軍だから。いいよ。嫉妬すんなよ。嫉妬すんなよ。ライトルームだね。ライトルームとフォトショップだね、俺は。いや、ブライダル、正直2軍落ちたからね。いや、誰、映像業界とかカメラマンやってるやつだったら誰でも知ってることでしょ。結局食えなくて、金に走って、しのぎに走ってるカメラマンだからね。そんなん映像業界じゃ常識だよ。言わないだけで。いや、実際そうでしょ。キキキリン会いたいね、わかる。俺アーティスト。俺アーティスト。俺アーティストです。いや、お前らよりカメラのこと詳しいから。お前らより余裕でカメラのこと詳しいから。もう無理だって。お前らのにわか知識で俺にカメラで勝てるわけねえから。やめとけよ。怪我するぞ。やめとけ。
アマチュアを凌駕するもう実力をパーティストじゃんアーティスト、まあ、コメントではいくらでも言えるもんな。コメントではいくらでも言えっから、そんなバカありがとう。ねえ、勝てるわけないじゃんね。分かってねえな。キャメラと会話ができてない。キャメラと対話ができてないからだ。キャメラと向き合ってないからシャッターが裏切るんだよ。なんだよ、ヘボカメラマンたちが発狂してんな。ちょっとカメラも、いいカメラちょっと買ったぐらいで、マウントかよ。お前ら高いレンズじゃないと、不安で不安でしょうがないんだろう。機材マウンティングバカが。俺クズだよ。俺クズ。全然クズ。じゃあいいよ、カメラ詳しいやつ電話かけてこいよ。トツマチやってやるよ。お前らブルってトツもかけらんねえんだろ。じゃあ論破してみろよ、この野郎、カメラでよ。俺が相手になってやるよ、プロキャメラマンがよ。半年で、カメラ3ヶ月でプロキャメラマンになった和道に勝てるわけねえだろ、センスで。おう、かかっててこいよ、じゃあ。やってやるよ、バカ野郎。論破してみろよ、じゃあよ。コメントでしか生きがれねえんだから。お前ら写真うまいんだろ？なあ。じゃ、来いよ。やってやっから。ほら、LINE だよ、俺の。かけて来いよ。バカが。かけられるんだったらな。俺に論破されて恥かくぞ、おい。カメラ詳しいやつかけて来いよ。俺よりうめえっていうやつよ。なあ。うまいんだろ、俺より。カメラが。コメントでしかかけねえくせによ。かけて来いよな。かけて来いよ。かけらんねえんだろ？俺に論破されるのが悔しくて。なあ、いつものパティーンだよ、それが。いつものパティーン。すぐそうやってさ、コメントだったら何でもかける、匿名だったら何でもかけるってよ。やってみりゃいいじゃねえかよ。いいよ、かけてこいよ、かかってこいよ。全然相手になってやるよ。何でもいいよ、ライティングのことでも。ね。スタジオのことでも、キャメラのことでも、ね。被写体とのね、対話のことでも、何でもいいよ。やってやるよ、ブライダルでも何でもかかってこいよ。上等だこの野郎。かかってこいよ。ほら、かかってこねえじゃねえかよ、電話。だろ？だろ？そんなもんなんだって。そんなもんなんだよ。いや、俺カメラ、ごめんね、キャメラのことバカにされんの、すげえムカつくんだよ。俺キャメラのことをすげえ本気で考えてるから、半年間本当にね、キャメラのことね、ずーっとやってきたから。お前らになんか負けねえよ、バーカ。バカにすんなよ、キャメラのこと。なあ、おい、バーカ。コメントでどうしようもない。今月、家賃頑張って払う。うん、ふざけやがって。いやいや、半年間でキャメラのプロキャメラマンになったから。うん、バカありがとう。ねえ。じゃあ、なれんのかよ。なってから言えよ。プロに。プロになってから言えよ。モデルさんから撮られたいっていうような写真撮ってんのかよ。なあ。かかってこいよ。じゃあ、論破してみろよ。うん。才能が凌駕したんだよ。実力を才能が凌駕した男だから。何やってもプロだから。実績のないなんかにわかキャメラマンにねとやかく言われたくないんだよ俺は。ああ天才だよ俺は。ああ天才だと思う。天才だと思う。
何が悪いんだよ、バカ。羨ましいんだろ、俺が。俺のキャメラの才能が。ちげえの。レンズがって。標準レンズで撮って何が悪いんだよ、バカ野郎。標準レンズでいい写真撮れてんだから問題ねえだろ。そうじゃないの。標準レンズでもうまい写真撮れてんだよ、バーカ。高いカメラ買ったら、何それ、高いキャメラ買ったら、いい写真撮れると思うなよ。あ、かかってきた。お、かかってきた？かかってきた？出ちゃうの？キャメラについて語り合う？あ、やってやろうか？ボロボロに論破するぞ。恥かくぞ。いいのか？おい。ガチャ抜かしてやがってよ。あ、かかってこい、かかってこい。電話かけてこい。あ、どんどん来い。いいよ。その代わり俺言いたいこと言うかんね、キャメラについて。ボロボロに論破するから。いいの？いいよ。全然トツかけてきていいよ。ただ、半端じゃなく間違ったこと言ったらディスるよ。あ、キャメラ本気でやってるから。覚悟してかけてこいよ。覚悟してかけてこいよ。いいよ、かけてこいよ。いつでも。相手になってやるよ。プロとアマチュアの違い見せてやるよ。プロとアマチュアの違いよ。かけてこいよ。なんだよ、プルってんの？プルってんの？プルっちゃってんの？ねえ。プルっちゃってるんですか？散々コメントでディスりやがってよ。カタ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 コメント書いてよ。しょうもない。どうしようもねえな。今、キャメラの話してんだよ。キャメラの話をしてんだよ。キャメラの話を。わかる？キャメラをバカにすんなっつってんの。でも俺素人じゃないから。もう。プロだよ。プロキャメラマン。いいよ。もう、プロとアマチュアの違いもわかんねえやつの、なんか、話とか聞きたくないから、俺は。いいよ、言いたいように言えばいいじゃん。見る人が見たら、あ、すげえってなるんだから。見る人が見たら、すげえってなるんだから。あ、頑張るよ、ありがとう。いいね、ありがとう。サンキュー。ありがとうね。アイテムありがとう。ああ、寒い寒い。何にも分かってねえんだから、もう本当に。嫉妬だよ、嫉妬。いい写真撮れないやつの嫉妬だよ。寒い。いや、だから電話かかってこないんで結果が出たでしょ。論破されるっていう恐れがあったんでしょ。便所さんの写真どう思いますか？ホワイトバランスが崩れてると思います。多分ホワイトバランスっていう概念が分かんないんだと思うけど。寒い。いや、キャメラの何がおかしいんだよ。プロは大体キャメラっていうかね。キャメラって言わないやつ大体にわかだから。ああ、佐野分かってないね。露出オーバーなんか一回もしたことねえよ、バーカ。佐野はにわか。佐野はカメラの彼女も分かってない。露出オーバーなんかしねえよ、バーカ。本当ににわかだな、あいつ。心の底からにわかだわ。ロスオーバーなんかするわけねえじゃん。バカだろ、本当に。カメラのこと全然分かってない、佐野は。ピント合ってる、ピタピタだよ。ピントピタピタだよ。ピントピタピタ。尊敬するキャメラマンとかいない。いません。佐野は全部ふかしだから。
300万の支援、ああ、ないね。だから、もういいよ。作品で語ろう。作品で。佐野の写真、じゃあ、佐野の写真見たい？じゃあ、佐野が俺のロスオーバーしてるって言ったんだろ？なあ、うなちゃんマンがよ。じゃあ、佐野がどういう写真撮ってっか見せてやろうか？なあ。カメラがロスオーバーとかふざけんじゃねえよ。あいつに写真のことなんか言われたくねえよ、ガチャガチャよ。東城なんだから。バカだろ。しょうもない。佐野の写真見る？佐野の写真見る？これだよ。これが佐野の作品だよ。佐野智則って書いてあるだろ。こんなのでよ、ホワイトバランスがどうとかさ、露出オーバーがどうとか言われたくねえよ。どう思う？相変わらずの道具自慢だよ。こんな写真でよ、こんな写真でよくマウント取ってくるよな。こんな写真で。どうしようもない。誰だよ、このグッドボタンを押してるやつ。本当に。小物だよ、小物。あんなにわかにガチャガチャ言われたくないよ。何がめちゃくちゃうまいだよ。写真でも何でもねえよ、こんなの。いや、だから作品で語れっつってんの。能書きはいいから作品で語れっつってんの。てめえの作品持ってこいよ、佐野。お前の写真見せてみろよって昨日フォトセッションしたじゃん。それのトークのくだりだから。いや、俺は作品で語るから。いや、ほんとほんと。その辺の JK の方がうまいよ。俺の作品見る？俺の作品。まあ、俺の作品？まあ、いいよ。俺の作品いいよ。まあ、昨日モデルになったやつ、まあ、作品っていうか、まあ、キャメラマン兼モデルもやるけど、昨日モデルになったやつはこういう作品。これモデルになったやつだね。いい味出てるよね、なかなかね。まあ、いろいろ撮られたり、まあ俺が撮ってるやつはこういうのかな。まあこういう、まあツイッター見ろよ、作品出してるから。いろいろとツイッター見りゃいいじゃん。いろいろ出してるから、いろいろ出してるから見りゃいいじゃん。まあ、なんだろう、あとはこういうのとか、こういう写真とか。まあツイッターにいろいろあるから、俺の作品気になる人は、まあツイッター見てください。拾い画じゃないです。僕の作品です。拾い画じゃありません。いい？ありがとう。まあ、ココア様って配信者みんな知ってるかな？ココア様撮らせてもらった時、まあ半年ぐらい前の写真だけど、こんな感じかな。これがまあ半年前の作品。まあ、こんな感じですね。はい、出た出た。写真見せるとね、すぐコメントで俺の方がうまいだとかなんだとか。はいはい、わかったわかった。うまいうまい。うまいね。はいはい、うまいうまい。はいはい。わかったわかった。はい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 。わかったわかった。わかったわかった。マウント取りたいのね。はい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 。わかったわかった。誰でも取れるんだ。へえ。撮ってみろよ、じゃあ。持ってこいよ、じゃあ、その写真を。あばが、ありがとう。いや、自信あるよ。自信あるよ。全然あるよ。いや、アピールしないよ。俺、本物だから。
アピらなくてもいいの、別に。見てくれる人がいっぱいいるから。写真俺がアップロードしたら、ツイッターで、ああ、素敵とか、待ち受け画面にしていいですかとか、はい、こんにちは。もう問い合わせが半端じゃないの。私もモデルになってもらえませんかとか。わかる？もう、嫉妬だよ、嫉妬。カメ子の嫉妬。カメ子じゃねえから、俺悪いけど。なあ、カメ子ども。いいよ、鉄道でも撮ってるよ、コスプレイヤーでも撮ってるよ、コミケに行ってバーカ。カメ子野郎が。カメ子大嫌いなんだよ。カメ子大嫌いだから。カメラ首にぶら下げたらカメラマンじゃねえから。はい、こんにちは。嫉妬の塊だな、こいつら、本当に。バニラありがとう。バニラって何だろう。こんにちは。楽しんでて。カメ子がうまい、バカじゃねえの、本当に。じゃあ持ってこいよ、その。なあ、お前ら口ばっかりじゃん。じゃあそのカメ子の作品持ってこいよ。リスナーが判断するから。カメ子っていうのはカメラ小僧の略だよ。カメラ小僧。偉そうに首からあんな重たいカメラぶら下げて街プラプラ歩いて鉄道撮ってるやつだよ、コスプレイヤーとか。カメ子って言うんだよ。カメ子と一緒にされてちゃたまったもんじゃねえよ、こっちは。バーカ。もうやだやだ。アバがありがとう。ありがとうございます。いや、口ばっかりじゃん。じゃあ行動しろよ。なんだよ、それ。俺の方がうまいとか、俺の方がいい作品撮れるとか。写真のリンク貼ってみろよ、バカ野郎。電話かけてこいよ。一件もかかってこねえじゃん。これが現実だよ。俺の方がうまいっていうの分かってんだよ。俺の方がキャメラうまいっていうのが分かってんだよ、こいつら。論破されんのが怖くて怖くてしょうがないんだよ。だから電話もかけてこれねえんだよ。そう。嫉妬、ひがみ。嫉妬とひがみの塊。電話かけてくれいいじゃん。俺の作品がどこがダメなのか言うやいいじゃん。具体的に俺に向かって。ここのピントがアメーだとか、そこの右端のそこのちょこんとしてるところにフレアが入ってるとかな。ここのところは照明、フィルライトのバランスとバックライトがどうのこうのってやってやりゃいいじゃねえかよ。そうじゃないの？具体的に言えねえからだよ、こいつら。だろ？具体的に言えねえんだよ。違うの？バカじゃないの、本当に。どこにでもある写真ってことは、お前、プロが撮ってる写真と同じぐらいのレベルだって、そういうことだろ？そういうものだろ？ああ。写真は自己満の世界、バカじゃねえの、本当に。だからアマチュアなんだよ。だからアマチュアなんだよ。いつまで経ってもその考え方が。バカバカしいわ、本当。もうカメラのことバカにすんのやめて、本当に。もうね、俺は腹が立ってるの。そういうの。本気でやってる人間だから。プロだよ。プロキャメラマン。いや、だったら iPhone で撮りゃいいじゃん。iPhone で。iPhone いいカメラなんだから。じゃあいいよ、だからコメントは。かかってこいよ、電話を。電話をかけてくればいいでしょう。具体的に論破すりゃいいじゃん。そんだけ自信があるなら。そう思いません？具体的に聞きたくない。どこがどうダメなのか。どういう写真を撮れるんですか、あなたは。何？もういいよ、一生カタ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 言ってねえじゃん、パソコンに向かって。俺はどんどんね、モデルさんを撮っていくから、俺の写真眺めて嫉妬してりゃいいじゃん。いいなーっつって。いや、撮るよ俺は。R さんから依頼が来たら私撮ってほしいって。配信者で私も M さんみたいに撮ってもらいたい、フォトセッションしたいって言われたら全然撮るよ。
俺はモデルさん納得させる自信あるよ。こんなすごい写真初めて撮られたって夢みたいって言わせる自信あるね。うん。クレーム一件も来てません。クレームが。すごいって。嘘みたいって。ああ、もう本当に感動ですよ。感動。いや、夢から覚めてじゃない。現実だもん。うん。これは現実だから。現実を語ってるだけだから。出た!お前バカだろ!ソニーでマウント取ってるとか、バカだろお前!キャノンとニコンの時代なんか終わったんだよ!バカ!一眼でもぶら下げてろよ!表の。ミラーレスの時代なんだよ!バカが古いカメラマンほどそうやってマウント取りたがるんだよ。フォトショップ使えねえ、ライトショップ、ライトルームもフォトショップも、ね、機械音痴だから使えねえから。ね?取って出してよ!とか。バカだろ本当に。いつの時代の話だお前。どうしようもない。最先端なんだよこっちは。最先端。ソニー使ってるプロはいねえ。ああもうにわか。現場はみんなソニー。バカでしょ。現場はみんなソニーだよ。どこの現場だよ。どこの田舎だよ。山形か。なあ、東北か?東北のブライダルだ、ブライダルの話してんの?ここ東京なんだよ。なあ、和歌山県か?栃木か?なあ、カッペ過去の野郎。カッペのブライダルの話か?なあ、カッペのどこのブライダルだ?おい。そんな地方のよ、地方のど田舎のよ、ブライダルのカメラでよ、そんなお前ソニーだよ、全部、東京は。東京はソニーだバカ野郎。覚えとけ。ソニー以外ないんだよ。バカが。俺は成田出身じゃない。新宿出身だから。いや、俺正しいこと言ってっから。いや、分かってる。東京のキャメラマンは、東京のプロのキャメラマンは、ああ、和道が正しいよって言ってるもん。なんだお前、四国か、この野郎。お前、愛媛とかそういう、愛媛のブライダルの話とかやめろ、お前、バカ。そんな10年遅れの話題しやがって。バカだろ、本当に。ソニーのカメラは壊れません。ソニーのカメラは壊れねえよ、バカ野郎。なんだと思ってんだよ。分かってねえくせにペラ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 よ。どうしようもね。ソニーいいよね。ソニーいいよね。ねえ。ソニーはいいぞ。ソニーはいいよ。ペニーもいいよ。最高だよ。はっきり言うね。ソニーの時代だから。キャメラはソニーの時代。本当に間違いなくソニーの時代だから覚えといて。いや俺はソニーだよ、ソニーだよ、ライティング勉強しろってお前よりもいい写真撮れてんだからうるせえよバカ野郎、あ、笑顔の和田さん大好き。ありがとう。また来てね。ねえ、ソニーいいよね。ソニーいいよね。ねえ、分かってるやつ分かってんだよ。ソニーいいよね。ソニーいいよね。出たよ。キャノンとニコンとか、古くせえ価値観で。バカだろ、お前。本当に。まあまあ、ライカね。2だね。いや、正直、まあもう、ライカ先輩には、俺ら何も言えねえ。ライカ先輩には何も言えない。それはもう先輩、ちょっと、すいません。それはそうなるよ。ライカには絶対勝てないから。覚えとけよ、現場で。カメラバック、キャメラバックからライカが出てきたら絶対立てついたら負けだから。もう、ライカ持ってるやつは、もう腕が違う。もう、本当に。歴史が違うから。だから俺はライカが出てきたら、もう本当に、もう、喋ることは何もないね。むしろ勉強しかしないから。いや、ライカには勝てないから。そういうもんだから、この業界。
狭い業界だから、ライカが出たら黙ってろって言われてるから、ライカはモノホン間違いない。なんでかわかる？高いから、俺らはせいぜいもうカールツアイスのレンズでウハウハ言ってるぐらいしかできない、まあ写真はライティングだね、間違いないね、まあまあ業界人だよ、まあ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 人だよ、正直ね。ライカは高いよ、ソニー嫌いな、まあまあソニーは癖あるからな。俺はソニー好きだよ、俺はソニーで良かったと思ってる。金が1000万あったら、まあまあ機材だろうな。まあ300で全然足りるけど、まあとりあえず、ローニー S、パソコン、まあハイスペックパソコン、まああの、ダヴィンチリゾルブが起動できるぐらいの、サクサク動くぐらいの、パーティキュラー動かしたりとか、それくらいのスペック。それから照明、まあ三脚、まああと何だろう、スライダードリー買ったりとか、雲台買ったりとか、まああとはレンズだね。まあ何より欲しいのは今、まあちょっと通な話になるけど、俺は正直12ミリなんじゃねえかと思ってんだよ。自分の距離感がね、被写体との距離感近いから、俺は50ミリだと遠いんだよね。12ミリから36のズームレンズ、サイズだね。まあ、あと超望遠一発。まあ、フィッシュアイコンバーターも、まあ、まあまあ、使ってみたいし。まあ、単焦点も欲しいよね。あ、10ミリ渋いね。12ミリ渋いね。俺の距離感は12ミリなんじゃないかなって思ってるよ、俺は。バカ野郎、機材だよ。センスなんかいらないんだよ。機材だから、カメラは。だから、機材を舐めてるやつはダメ。機材を知らないでセンスを出そうなんていうのが甘いんだよ。俺は機材だっていうのを分かってるから。機材がないと自分のセンスが発揮されないの。俺のレンズは、ね、35ミリから70ミリ。俺のセンスはここで止まっちゃってるの。このね、俺は12ミリまで行きたい。12ミリから36。で、標準レンズの30から70をカバー。で、70から200。ね。わかる？ここでもうワイドな感じも、遠い感じも全部カバーできるカメラマンになりたいんだよね、俺は。まずそっから。レンズが3本あって、まあ、そっからスタート。俺はね。分かってきたね。だんだん噛み合ってきたね。だんだん噛み合ってきた。まあまあ、でもライティングだっていうのは間違いないよ。ライティングは間違いないよ。ただ、そこにあるものを美しく撮りたいだけ。ただ、俺が見えるものを俺の感性でみんなに見せてあげたいだけ。俺は世界をこう見てるよっていうね。まあ光を読むっていうか、光を感じる作業だよね。俺はキャメラっていうこの箱は何なのかって言ったら、光を集める装置だと思ってんの。光と時間を閉じ込める魔法の箱だから。だから俺は時間すらも閉じ込める。光だけじゃないよ。時間と光、光を集める。光と影を集める。そう。時間を閉じ込める。だから俺の写真見ると時間が止まるんだよ、みんな。そう、魔法の箱だから。そう。だから閉じ込めたい時間があるんだったら俺のところおいでって言ってんの。閉じ込めたい時間と、ね、光と影があるなら僕のところにおいでって言ってんの。分かった。まあ、俺は世界的なカメラマンだよね。まあ、正直ね。ああ、もうダメだ。映像じゃないの、動画じゃないの。ああ、センスない。もうダメだ。だからダメなんだよ。
言ってること分かるやつは、キャメラの俺のところまで来てるよ。俺のステージまで来てる。いや、分かるよ、ワドって。光と影と時間だよって。分かるよって。分かる人いる？分かってるやつは、キャメラマンだよ、うん。俺と同じぐらいのレベルにいるよ。もしくは俺より高いステージにいるよね。うん。いや、分かってねえやつは分かってねえんだよ。分からないことは、ね、嘘だって決めつけるんだよ。うん、そう、どうしようもないね、本当にね。あ、俺好きな映画インディージョーンズだよ。何が悪いんだよ。インディージョーンズで何が悪いの？え、何が悪いんですか？インディージョーンズ好きなんですけど、何が悪いんですか。好きな映画インディージョーンズですよ。何が悪いんですか？なんで笑うんですか？何がおかしいんだよ。なんだよ。インディ・ジョーンズ好きで何が悪いんだよ。何が悪いんだよ。言ってみろよ。おい。ディスってんのか、お前。ディスってんのかよ。インディ・ジョーンズ好きで何が悪いんだっつってんだよ。何がウケんだよ。具体的に言えよ。何が悪いんだよ。なんで子供ってなんだよ。じゃあお前作れんのかよ。なあ。じゃあ作れんのかよ。ソニーはいいよ。ソニーはいいよ。いや、ソニーはジャジャウマだよ。ソニーはすごいよ。ジャジャウマ。ボタンが多い。まず。押し間違えるからね。まずボタンの数が圧倒的だから。全然親切じゃないよ。だプレイステーションとかそうじゃん。スーパーファミコン。ファミコンは A ボタン、B ボタン、十字キー。まあ、スタート、セレクトだったよ。ね。任天堂頑張って L、R とか、X とか Y とかつけたよ。ソニー見てるの L2、R2、ジョイスティックなの、スタートなの、何なのってボタン多いだろ？ソニーってボタンが多いんだよ。全然素人設計じゃないから。クロート好みだよ。だいたいボタンが多いメーカーはクロートが使うんだよ。だいたいそう。だいたいそうだよ。だからおじさんわかんないんだよ。キャノンとかソニーとかボタンが少ない方に行くだろ。あのラクラクフォンってあるだろ、あのガラケーでも。ソニーって横にボタンいっぱいついてんだよ。2個3個4個って。でもおじいちゃんとかラクラクフォン使うだろ、わかんねえんだよボタンが。だからソニーがって言いたがるの、目の敵に。そう、大体そうなんだよ。大体そう。いや、ボタン多いよ俺は。うん、だいたいボタンが多いと年寄りはダメになるの。うん。そう、ラクラクフォンしか使えねえんだよ。ラクラクフォンしか。わかる？だからソニー使ってるやつに嫉妬してるんだよ。うん。ソニー使えないから。いや、俺全部使ってるよ。全部使ってるよ。俺はボタンを。やたら押すよ。やたら押すよ。ボタンを。暇な時ボタン押してるからね。いや、クレバーだよ、俺は。全然冷静。怒ったこと一回もない。正論しか言わないから。正論の和道だから。あ、ありがとうございます。ねえ、M さん、美しい方でしたよ。自慢なんかしてないって。自慢なんか何もしてない。俺は普通のことを淡々と語ってるだけだって。自慢に見えるんだろ？俺と同じステージに上がれよ。もういい加減。いつまで俺のこと見上げてんだよ。いつまで俺のこと見上げてるの？だから上から目線に聞こえるんでしょ？下から見てるから。俺と同じ目線に立った時に世界変わるよ。本当に。もういい加減にしてよ、早く。いやいや、なんで上から目線なのとか、なんで偉そうなの、なんで自慢げなのって。お前が下から見てるからだよって。俺と同じ目線に立ったらいかに俺がまともなこと言ってるか。わかんねえんだろうな、本当に。もう劣等感の塊。いや、キャメラ買ったよ。自分で買ったよ。何が悪いの？自分で買ったよ。何にも変なこと言ってねえよ、俺。なんだ病気って。すぐいいよ、病気でもなんでも。
よく意味がわかんねえわ、もう何言ってんのか。なんなん、本当に。なんなの。いや、病院なんて行かないよ。ああ、イライラする。ああ、イラタン。ああ、イラタン。本当にイラタンだよ。がっかりだよ、本当に。二窓の方が楽？そう？これ結構いいシステムだと思うけどね。まあ、匿名コメントは走るよな、本当にな。アイテム飛ばなくてイライラモード発生じゃねえよ。ふざけんなよ、本当。イラタンだよ、イラタン。なんだよ、バカって。バカって言うやつがバカなんだよ。バカって言うやつがバカなんだよ。もうね、レベルが低すぎるんだって。もう、なんでこんなレベル低いの？本当に。びっくりするよ。いや、だから好きな映画はインディ・ジョーンズですけど、なんだよ。何が悪いんだよ。何がおかしいんだよ。ターミネーター2とインディ・ジョーンズが好きなんだよ。何が悪いんだよ。アルマゲドンも好きだよ、俺。何が悪いんだよ。ダイ・ハードとか大好きだよ。何が悪いんだよ。じゃあ、お前ら好きな映画言ってみろよ。いや、何が悪いんだよ。インディ・ジョーンズ、ダイ・ハード、アルマゲドン。何が悪いんだよ。何なの？インディ・ジョーンズディスるのやめてくんない？普通にいい映画だから。アルマゲドンとダイ・ハードも普通にいいから。俺ね、嫌いなんだよ。レオン超いい映画とかいうやつ。全然面白くない、レオンとか。なんだあれ？ショーシャンクの空にとか、大っ嫌いだよ。大体映画つぶってるやつって、フォレスト・ガンプ、ショーシャンクの空に、レオンって言うんだよ。バカだろ？あんなバカが好きな映画だよ。ダン、全然面白くない、あんなの。アルマゲドンだよ。俺、マイケル・ムーアが好きだね。マイケル・ムーアが好き。寒いな。何、お子ちゃま映画って。全然お子ちゃま映画じゃないから。ああ、グーニーズまだ見てねえな。ファミコンはやったけどな。え、たけしさんフォレストガンプ好きなの？いや、フォレストガンプいい映画だよ。メッセージ性あるよね。フォレストガンプはいい映画だよ。いや、俺はいいと思ってるよ。マイケル・ムーアの何が好きなの？カメラ一つでアメリカを変えようとしてる姿勢が好きだね。カメラ一つで世界を変えようとしてる男の話だから。めちゃめちゃかっこいいね。ねえ、フォレスト・ガンプいい映画だよね。俺はショーシャンクの空に大っ嫌い。大っ嫌いです。もういいよ、映画の絵の字もわかんないやつらに何か言われたくない。本当に。こっちは現場でバリバリやってるわけだから、もういいでしょ。お前らさ、イチローに向かってさ、な、草野球かさ、少年野球だかなんだかわかんねえけどよ、イチローに向かって、僕野球選手なんですって、君野球うまいねって言わないでしょ。お前らがやってることそういうことだよ。なあ、イチローに向かって、僕も野球やってんすよ、君バッティングうまいねって言う？なあ、矢沢永吉に、君歌うまいね、ロックンロールだねって言う？バカだろ、本当に。恥ずかしいわ。鏡見ろよ、本当に。
いや、知ってるよ。雪雪って新聞知ってるよ。バカにしてんのか？言えないでしょ？君たちが書いてることそういうことだよ。恥ずかしいよ。記録残るかんね。だ、雪雪って新聞知ってるっつうの。誰が一郎だって？一郎の話してんで何が悪いんだよ。一郎にバッティングの話するかっつって何が悪いんだよ。俺映画撮ってるもん。映画撮ってるもん。映画撮ってるもん、俺は。何がバカなんだよ。はい、こんにちは。会話にならねえな。会話にならねえ。びっくりするよ、本当に。いや、カメラマンだっつうの。カメラマン、気取りじゃなくて。ああ、ごめんね、キャメラマンだよ。いや、もう無理だって、カメラの話やめろよ、もう。いや、吠えてないよ、全然。俺が当然だと思ってるものとか、俺が普通に作家として、ね、映像作家として、こういう風に撮るとか、ああいう風に撮るとか、こういう風に被写体と向き合うとか、ね、俺の考えてること、感じてること、カメラに対する心構え、あ、ごめん、キャメラに対する心構えとかを話してるわけだよ。そんなね、なんかカメラのことを知らないやつにとやかく言われたくないんだよ、俺は。俺はキャメラを本気でやってんの。お前らさ、安いカメラ使ってんだろ。なあ。俺高いキャメラ使ってっから、もういい加減にしてくれよ。もう無理。もう無理。いやいやいや、関係ない関係ない。俺は本気でキャメラやってっから。俺は本気だから、悪いけど。さよなら CP って何？何？まあ30万以下のカメラ使ってるプロはいないよね。現場で見たことない。30万以下、ね、30万以下のカメラを使ってるプロキャメラマンを見たことがない。そんなコンパクトデジタルカメラで写真撮ってるやつにとやかく言われたくない。キャメラの話するの飽きた。もう飽きたっつうか、もう分かり合えないよね。分かんねえやつは分かんねえんだなって。いやいや、もう、いや、いくら言っても分かんねえんだなっていう。レベルの差がね。いやー、がっかりだよ、本当に。あれだけ、ね、あれだけレベルの差を見せたわけじゃん。ドクター M さんとのフォトセッションで見せたわけでしょ。それでもわかんないんだと思って。やっと見せれる気が、もう、今までわかるよ。俺が撮ってるところ見たことなかったでしょ。いや、見せたじゃん、今回。あれだけ見せて、まだわかんねえんだっていうのにびっくりしてるよ、本当に。がっかりだよね。結果見せてもわかんねえんだから、もうびっくりしたよ、本当に。
わかんねえやつは見せてもダメなんだ、もう。ああ、ショーシャンクの空に好きとか、もうにわかだよ、ほんと。寒いな。冷えるな、今日は。ああ、現場の空気はピリッとするよ。そんなお前、あれだよ、写真スタジオのさ、なんか3000円で1枚撮ってくれるカメラマンと一緒にされちゃ、この商売でやってるわけじゃないんだ。こっちはアートに命かけてやってるの。それはピリピリするでしょ。そりゃそうだよ。モデル緊張するでしょ。そういうもんよ。プロの現場って。そんなさ、何千円か払ったら撮ってくれるさ、商売でやってるキャメラマンと一緒にされてる。たまったもんじゃないよ、こっちは。たまったもんじゃないよ。本当に。作品作る？いい映画何本か教えて、もうくだらねえな。インディ・ジョーンズだろ？アルマゲドンだろ？ダイ・ハードだろ？なあ、ターミネーター2だよ。何回言わせんだよ、もう。バック・トゥ・ザ・フューチャーだよ。何回言わせんだよ。他にあんのかよ。じゃあ、インディ・ジョーンズ超える映画あんのかよ。バックトゥーザフューチャー超える映画あんのかよ。アルマゲドン超える映画あんのかよ。さあ、ターミネーター2超える映画あんのかよ。ねえだろ。だからショーシャンクの空にだとか、レオンが好きだとか、フォレストガンプが好きだとか、もうにわかなんだって。じゃあ古いのは悪いのかよ。新しかったらいいのかよ、バカが。古いのは悪いのか？新しいもの好きか？なあ、古くてもいいものはいいんだよ。俺は好きな映画言われたから、好きな映画か言っただけじゃねえか。好きな映画何本か教えてって言われたから、インディ・ジョーンズ好きだっつったんだろうがよ。何が悪いんだよ。バック・トゥ・ザ・フューチャー面白いだろうがよ。最近映画なんか見てねえよ、バカ。暇じゃねえんだよ。お前らと一緒にすんな。映画なんか見てねえよ。映画なんか見てねえよ。暇じゃねえんだよ。お前らと一緒にすんな。1800円も払う金なんかねえよ。見てねえよ。何が悪いんだよ。見てねえよ。見てないよ。何が悪いんだよ。見てねえよ。暇でも金がねえんだよ、バカ野郎。食費いくらだと思ってんだよ。1800円も払えられるわけねえだろ、バカが。暇でもお前金がなかったら、あれなんだよ。いろいろあんだよ。カメラ売らない、キャメラ売らないよ。100万円なんか稼いでねえよ。金がねえよ。金がねえよ。貧乏自慢じゃないよ。金がないもんはないんだよ。ないものはないだろ。貧乏なんだから。人気がねえんだから、花火上がんねえんだから、しょうがねえだろ。人気もないんだよ。しょうがねえだろ。お前、聞いたことあるか？ふわっちで閲覧数上から17位だぞ。17番目だぞ。稼いでるのマンスリーランキング150位に入ってないんだよ。閲覧数が上から、見る人数が上から17番目にいるのに、収入が150位以内に入ってないんだよ。どんだけ嫌われてんだよ。どんだけ嫌われてんだよ。びっくりするだろ。いや、閲覧数が上から17位で、稼ぎが17位だったらわかるよ。まあ、30位だったら、ああ、この人人気ないんだ。見てる人の半分はアンチなんだとかわかるよ。150位に入ってないんだよ。これ、どういうことかっていうと、そうだな、17番目。
日本チャンプぐらいだな。日本チャンピオンの給料が200円とかそういう話だからね。いや、トム・ソーヤ池上の方が稼いでるから。余裕で。余裕で。いや、働けも何も働かないよ。働けないんだ。やれることがないんだ。いいじゃん。人気がないんだから。ただただ人気がない配信者なんだから。1ヶ月の生活費20万ぐらいじゃん。18万から20万ぐらいじゃないの。閲覧後のやつの方が稼いでるよ。なんだよ。なんだよ。羨ましいよ。心の底から羨ましいよ。閲覧なんか欲しくないよ、俺だって。俺だって閲覧5で100万稼ぎてえよ。嫌われてんだからしょうがねえだろ。毎日毎日サンドバッグだよ。うるせえよ、バカ野郎。羨ましいよ。正直。先月いくら稼いだ？ 18 万だよ。もうやめて。お金の話はやめて。やめて。お金の話はやめて。もういい。お金なんていらない。もうやめて。いい。もういい。この話はやめた。この話はやめて。お金の話はやめて。やめて。やめて。うるさい。お金の話はいい。今はいらない。いいの、いいの。お金はいいの。いいの。いいの。どうか。タバコはやめない。タバコはやめない。いや、返す自信がないからお金は借りない。タバコはやめない。お金はない。お金はない。米びゅのサイズはこれくらいが俺はちょうどいいと思ってるからこれでやるけど、何が欲しい？いや、もう何だろう。いや、もう何が欲しいとかいいよ。俺が欲しいと思ったところで手に入らねえから。俺が欲しいかどうかなんか、世の中の人はどうでもいい。いいよ。もう何もねだらないよ。何もねだらない。欲しがりません、勝つまではだよ。わ かる？欲しがりません、勝つまでは。その精神でやってんだよ。配信やめない。絶対やめない。配信やめたら何も残らないから、もう意地になってやめない。いい、もう儲からなくても。もう嫌われてもいい。配信はやめない。必死の抵抗。絶対やめない。絶対やめません。残念でした。やめません。残念でした。やめません。やめるつもりは毛頭ありません。もうね、こうなったら、玉砕作戦で、俺の時間を使って、お前らの時間を吸い取っていくわ。俺の命を削りながら、お前らの大切な大切な時間を無駄に消費してやろうっていう、玉砕作戦だよ。玉砕作戦。共倒れしてやろうと思ってるから。わかる？この132人の貴重な貴重な時間を吸い取って生きてやろうと思ってるから。もう共倒れ作戦だよ。共倒れ。もう地獄の沙汰まで付き合ってもらうから。いや、文字を小さくしても長文対応できない。これはシステムのバグだから。今度までに直しておく。システム的なバグだから、
米びゅ、なんつうの、小さくしたとしても文字は長文は切れない。さっきそれもうやった。こうなっちゃうだけ。切れてるもん、文字が。システム的な問題。これはちょっと改善しないとな。なんでかは俺も分かってないから、まだ。そうなんですよ。寒いな。花火はいいよ。もう花火いるかって、ありがとう、気持ちだけいただくわ。もうなんかいいよ、もういい。使いこなせてないね。いやー、なんだろうね。昔のリスナーがいなくなっちゃったんじゃないの？ああ、まあ、えぐいよね。寒い。暖房つけて。暖房直らねえかな。暖房。エアコン入れらんないよ。寒いよ。氷みたいだよ、床が。床が氷みたい。めちゃめちゃ寒いよ。いやー、旅団はもう全員死んだかんね。いや、もういいよ。旅団はもう全員死んだんだよ。ミウルとレクチとハッチは息してない。全員安置化したから。ミウルとハッチとレクチ。血がつくリスナーは囲ってアンチになるんだな。レクチ、ハッチ、ミウル。あと誰いた？クソみてえにアンチ化したやつ。ああ、ありがとう。バカありがとう。半袖だから寒いよ。あと誰いたっけ？サクッとらだ、サクッとら。あと誰いたっけ？ダンボールは旅団じゃないんじゃないの？半袖寒いよ。ダンボールは旅団ではないでしょ。ダンボールは違うと思うよ。あと誰いたっけ？誰いたっけ？あと誰いた？レクチ、ハッチ、ミウル、サクッとら。誰だろう。パーカー着よ。香いた、綾香いたわ。綾香は旅団だったよね。綾香は確実に旅団だったね。綾香いたわ。いた、綾香。綾香いたわ。あと誰がいた？知らないよ。なんでアンチになったのか俺が聞きたいぐらいだ。知らないよ、そんな。なんなんだろうね。綾香と、いや、俺会ったことないもん、綾香と。でも、綾香美人だよ、普通に。綾香は顔整ってるよ。これしか持ってないんだよ。もう、リスナーさんから送られてきたパーカーで、これしか持ってない。これすげえ、でもかっこいいし、あったかいし、いいよ。何年着てる？ 4 年着てる？これ、もう一着欲しいな。ジャック・ダニエル・パーカー、L。まあまあ。あ、M さん、いや、M さんね、綺麗な方だから。いや、まあまあ、嫌だね。迷惑かけちゃうから。高嶺の花でしょ、高嶺の花。いや、やだよ、解放と付き合うの。もうちょっと選択肢あるでしょ。もうちょっと他にも選択肢あるでしょ。いや、M さん稼いでるでしょ。ファン多いもん。絶対
絶対俺より、俺のなんか5倍6倍稼いでるでしょ。綺麗な人だったよ。寒い。いや、もう一生独身で、なんか半年に1回ぐらい可愛い女の子になんかワンチャンあればいいや。もういいよ、5倍じゃ効かないんだ、もっと稼いでんだ。いやー、M さん綺麗な人だったよ。もっとなんか身長高いのかと思ったら結構小柄な人だったね。めっちゃ寒いな。何なんだろうこれ。なんでこんな寒いんだろエアコン直ってない。すげえ寒い。すげえ寒いよ。めちゃくちゃ寒いよ。あ、直ったか。あ、直ったかな。あ、直ったっぽい。いけた？いけた？あれ？いけたんじゃない？これ。あれ？全部見えてんじゃない？コメント。あ、見えた。これでいいか。コメント全部見えた。あ、分かった、使い方。こういうことか。こういう仕組みか。カメラ終わった。6段にできるかな、やってみる。6段にできるのかな。6段最大表示数を6段ぐらいにすんの。5段でよくない？ 6 段、6段 OK。 ちょっとコメント連投してみて、みんな。コメント連投してみて。6段いけるかな？バーってみんな書いて。6段いけるな。6段がいいの？これくらい。これくらいがいいの？これくらいがいいの？こっちの方がいいの？全然いいけど。はい、おはよう。キャメラ。こっちの方がいい？3、あ？これでいくか、じゃあ。これでいくか、じゃあ。
これでいく？こっちの方がいいの？いいよ、全然俺は。まあいいか。え？っていうか、これがこうなってるってことは、これをこうすればいいんじゃない？あ、分かったかもしんない。ちょっと待って。コメントの、ああ、やべ、まあいいか。あ、いや、分かったかもしんないな。これをこうして、ピーして、ちょっと待ってね。これを、この幅をこうするでしょ。ペーストしてこうで、ちょっと待ってね。ペーストしてこうで、で、この文字幅をこの設定にするでしょ。で、これでいいんじゃない。ちょっともう一回連投してみてくんね。もう一回連投してくんね。もう一回連投。あーって書いてみて。バーって、あー、フェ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 とか。ツイッターの人、ツイキャスの人も連投してみて、連投。これいいんじゃないの？この方が読みやすいんじゃないの？どう？どう？これだと高さが出すぎるのかな？これ高さが出すぎるから、もういいじゃん。これで、で、これで、ちょっと待ってね。これで、いいんじゃん、いいじゃん。これで4段ぐらいにしたらキリがいいんじゃないかな。これで、これで4段ぐらいかな。最大数5にしてみようか。5で、これでいいんじゃない？文字サイズの方が見やすくない？見づらい？これはどう？これくらいだったらいいんじゃないの？あ、もう大丈夫です。連投 OK です。ありがとうございます。もう OK です。もういいかもしんないよね。波動。ありがとうございます。もう少し3段がいいと思うけどな、俺。3段がいいと思うけど、どうなんだろう。3段がよくね。俺は3段押しかな。3段。他3段がいいと思うけどな。どうなんだろいな。寒たん、めちゃめちゃ寒い。キャンパスサイズ、基本設定が、基本設定、詳細設定、800とかにすればいいのか。適用。
ありがとう、特命さん、花火ありがとう。ありがとうございます、ありがとうございます。サンキューでーす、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 ありがとうございます、ありがとう、あざーす。出た、嫉妬のキモコメ、あざーす、あざーす、ありがとうございます。いいね、ありがとう、風船100個ありがとう、ありがとう、ありがとうございます、あざます。寒いな、いいね、いい流れだね。いや嬉しいよ、嬉しいよ。アイテム上がるの初めて見た、マジで。マジかよ、うん、いいじゃん、アイテム投げる、投げていいじゃん、別に何が悪いんだ、別に頭産んでねえよ。何がすごいの、3つです、花火3つです、1つじゃありません、花火は3つ上がってます。ん、いやまあまあね、匿名リスナーもコメント書きたいでしょ、やっぱそこには答えたいっていう気持ちはあるよ俺は。匿名の人も大事なリスナーだっていう気持ちは正直あるよ、あるよ、それはありますよ、みんなだってそうでしょう。見せ物小屋の寄り目が小銭拾って喜んでる、いやお金もらったら嬉しいでしょ、普通に考えて何がおかしいんだよ、うん、億万長者になってほしい。ありがとう、こんにちは、風船ありがとう、ありがとうございます、風船ありがとう、こんにちは。あ、いいリスナーさんが来たぞ、いいリスナーさんが来たぞ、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 ありがとうございます、いただきます、頂戴します、ありがとう、風船100個ありがとう、いいね、いいリスナーさん来たね、おい、ありがとう、バカ10個ありがとう、ありがとうございます、いい感じになってきたじゃん、いい感じに、いいね、いいじゃん、いい感じじゃん、超超超いい感じ、超超超超いい感じ、超超超いい感じ、何ここって、何ここって、俺の枠だけど何か、アンチばっかり、うん、まあしょうがないよね、やっぱツイキャスはコメント書かねえな、本当に。ツイキャスはコメント、ありがとう、風船100個ありがとう、ありがとうございます。自閉症は先天性だからならないでしょ拒食症はなるかもしれないけど、それはならないでしょ。マジでファンタスティック100発やば、1万個花火上がってんの、いやめちゃくちゃ嫌われてるよ。ありがとう、風船100個ありがとうございます、
やば、風船師さん、専属の風船師さんが現れたよ。超嬉しい。風船たくさんありがとう。風船の数なら金梅さんの数よりも勝てるかもしんないよね。風船配信者になろうかな俺。風船配信者に。ありがとうたくさん、ありがとうございます。風船あざす。ハート4個ありがとう。ハート4個ありがとう。サンキュー。あ、乗ってきたから音楽変えよう。音楽変えよう。音楽変えよう。ありがとう。いつも見てんの花火ありがとう。匿名さんからは、は、花火をいただきました。ありがとうございます。匿名さん花火ありがとう。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。あざーす。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。たくさんいただけて嬉しい。アイテム嬉しい。あざーす。音楽変えるか。ありがとうございます。花火ありがとう。これからも配信楽しみにしてます。ありがとうございます。ありがとう。音楽変えよう。気分上がってきた。アザース。ん？なんだ？昔はアイテムタイムやってたね。でも最近やらなくなっちゃったよね全然。いやいいのよもう。あーすげえ、クール風船とか初めて見た。風船500個ありがとうございます。すげえ。え、風船って500個投げられるんだ。うわマジかよ。花火ありがとう。匿名さん花火ありがとう。サンキュー。ありがとうございます。すげえすげえすげえ。何これ今日。ありがとうございます。ありがとうございます。解放配信してないんじゃないの。わかんない。解放配信やってないんじゃないかな。どうなんだろう、やってんのかな。やってんのかな。すげえな、アイテムもらったら急に閲覧減ったんだけど。俺がアイテムもらったところは見たくないんだな。閲覧減った。ハート4個ありがとうございます。ハート4個ありがとう。花火ありがとう。古いけどいつもは見てない。ありがとうございます。ありがとう。花火ありがとう。あざーす。わお、花火祭り285さん花火ありがとう。ありがとう。おーあれか、いつもね見てくれてありがとうね。いやいやすげえ覚えてるよ。大好きなリスナーの一人だよ。ありがとうみんな。ありがとう。えい、アンチューがいなくなってきたぞ。えい、285さん花火ありがとう。乗ってきたよ。乗ってきたよ。アイテムが止まらないよ。はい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 、いい感じ。やっちゃう。ありがとうバカナイス。ありがとうバカナイス。はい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 、いいね。はい、ハート10個ありがとう。ハート10個ありがとう。ハート10個ありがとう。あざっす。どうしようかな。ハート10個ありがとう。
ハートありがとう。あざーす。あざまーす。えい。えい。えい、えい、えい、えい。えい、えい、えい、えい。わお、わお。あらび。えい、えい、えい、えい。楽しくなってきた。いいね。アイテムはいいぞ、みんな。アイテムはいいぞ。
やー楽しかった、ありがとうございます。アイテムたくさんありがとうございます。ありがとう。いや黒のいいところはここだよね。黒は黒なんだよね。黒は黒。黒はどうなっても黒だから。そこが好き。黒は色じゃない。ADHD だから貧乏ゆすりじゃない。囲いが甘やかして何が悪いんだよ。いいじゃねえかよ。囲いが甘やかして何が悪いんだよ。甘やかして育ってんだから、お坊ちゃんだから。ふわっち出身のお坊ちゃんだから。いいじゃん。何が悪いんだよ、甘やかして。何が悪いんだよ。何が悪いんだ。頭いかれてないから、俺の囲いは全然頭いかれてないよ。画面見づらい。産業にしたんだ。コメント邪魔？そう？全然邪魔にならないと思うけど、邪魔かな？同時配信やってるから、邪魔かな？クラブに行ったことないよ、俺。クラブ行ったことない。俺が見づらいよ、俺が見づらい。見づらいかな。
画面のコメント邪魔？見づらい？そう？俺は見やすいんだけど、コメントさばきやすい。あの、ふわっちとツイキャス同時配信やってるから、両方ともコメントさばくにはこれしかないんだよ、おめえ。両方ともコメントさばくにはこれがね、やりやすいんだよ。二つのコメント。ツイキャスで書いても、ツイキャスのコメントも、ふわっちのコメントもさばくのはこの方法が一番やりやすいね。俺は。緑になった。もう、緑になっちゃった。いや、別に荒れてないでしょ。荒れてはいないと思うよ。荒れてはないよ。全然荒れてない。よしえさん来た。あー、コメント連投のあれってことか。ツイキャスはワド監督で検索したら出てくるよ。ワド監督で検索したら出てくる。だ、コテハンと匿名を両方ともやるにはこの方法しかなかったんだよ。コテハンも拾ってで両方やる仕組みにしたかったの。それにはこれしかなかったんだよね。これが俺の中ではバランスが一番いいかな。全然こんなの荒れてるとは思わないけどな。いた？7人目ありがとう。ちなみにツイキャスでコメント書いてみて、面白いことが起こるから。はい、こんにちは。ツイキャスでコメント書くと面白いことが起こるよ。こんにちはって書いてみて。ツイキャスでコメント、こんにちはって。まあまあまあ、もう6年もやるとネタが枯渇するんだよね。ツイキャスの閲覧数やばいよ、俺。やばたんだよ。いつもやばたんだよ。カラーで分けるか。カラーで分けよう。色分けすっか。ふわっちはオレンジにするか。ふわっちはオレンジにしようか。ふわっちはオレンジ。オレンジ色になった。ふわっち、ふわっちコメント書いてみて。ふわっちオレンジ、見づら。ふわっちオレンジ見づら。ふわっちオレンジにする。ふわっちオレンジにしようか。オレンジの
はオレンジの。去年ニコ生してた。オレンジの。オレンジ見づれえな。これは日本人だね。ツイキャスコメント書いてみて、ツイキャス誰かテストって書いてみて、ツイキャス、ツイキャステストって書いてもらえますか。ツイキャスの人、はいこんにちは、ツイキャスの人テストって書いて、誰かツイキャス見てる人誰かテストってコメント書いてください。あ、いいじゃん、ツイキャス白でふわっちオレンジだったら分かりやすくない。これ良くない？ブルーの方がいいかな？ツイキャス。ツイキャスブルーの方がいいかな？これ分かりやすくない？ダメ？色分けしたらさ、どっちで書いてるかすぐ色で分かるから。これ良くない？ねえ。そしたらどっちのコメントかすぐ分かるから。ツイキャス。ツイキャス、ツイキャスどこだ、ツイキャス、これで色変わるかな。ツイキャス色変えてみた。はい、ワドツ、ツイキャスもう一回テストって書いてみて、ツイキャスブルーにしてみた。ツイキャスはブルーにしてみたから、もう一回テストって書いてみて。これだったらね、ふわっちかね、すぐ色でわかるから、どっちがいいかな。ツイキャステストって書け、俺が書けばいいのか。俺も自分のコメント書けるもんね。テスト、そうしよう、テスト、あれいいか、ダメだ。ふわっちは、ふわっちはオレンジにできたけど、ツイキャスはなぜか色変えらんねえわ。なんでかわかんないけど、これでいいか。ふわっちの意味ねえコメントが邪魔。あ、違うんだよね、同時配信をやってるっていうことで、俺が両方ともコメントをさばける仕組みが欲しくて、これでやったんだよね。両方ともコメントさばけるよ、これで。まあ意味ねえコメントを書く人はしょうがないよ、こんなもんだよ。身長何センチだったかな、153センチって言ってたかな。身長153センチぐらいだと思う、多分。そんなに大柄な人ではなかったな。まあまあね、放送は便所の落書きだから、ね、ネットのいいところでもあるし悪いところでもある。でもその中でこう、なんつうんだろう、意味のあるコメントを書いてくれる人もいるから、そこは拾い上げる仕組みしていきたいなと思ってるけど、そうそう、前から思ってたんだよね。うちはその匿名でコメント書きたい人が多かったから、だからその匿名が好きな人をないがしろにしたくないっていう気持ちがあって、でコテハン好きな人もいるでしょ。だったらコテハンとその匿名が共存する世界みたいな、そのね、コテハン書く人もなんか匿名の人も同じフィールドでできる環境っていうのを作りたくて、でこれが今自分がたどり着いたところかな。俺はやりやすいね、正直言うと。つながり、あ、映像教えてくれてる人ですね。あ、応援してる、ありがとう。
ありがとうございます。いやだからツイキャスでコメント書いたら小手半がつくっていう仕組みにしたの。そう、まあだからツイキャス勢とふわっち勢のコメント両方、そうふわっちが匿名、そうふわっちのコメント荒れてないですか。まあ荒れてるかな荒れてるっていう風に判断するのはね、ニコ生の生主ってこれが常識でやってきたから、なんかやっぱりツイキャスの人はこれは荒れてるっていう判断をするんだね。俺は別に荒れてるっていう感じじゃないかな、荒れてるっていう感じじゃなくてこれが普通っていう感覚でずっとやってたから、俺は別に平気なんだけど、うん、俺は全然平気かな。まあこれくらいのコメント量だったら全然さばけるから、まあ、普通にコメント書いてくれたら普通に話せるって感じで俺はやりやすいね。ニコ生から来たらこんなの荒れてるに入らないよね。全然普通、通常営業だよ。いいでしょ。これでもう俺はあれだよ、ツイキャスとふわっちの共存ができて、さらに言うならふわっちをずっとキツネでやることができるんだよ。まあ弾幕っていう扱いだよね。じゃあ寒いんだよ、エアコンが効いてなくて。めちゃくちゃ寒いんだよ。ニコ生のコミュはあるけど、もうプレアカ切れてるから配信できないね。ファイトだね。ファイトだね。ニコ生知らない人からすると嫌なんだ。俺はなんか全然平気だけどね。ほら、みんなのコメントさばけてるでしょ。渋谷のキング復活したんだ。俺、渋谷のキング、渋金知らないんだよね。俺が配信始めた時、渋金引退してたから。いや別に配信論ってわけじゃないね、全然。あ、そうだね。ナイスーは2回押すと取り消しになるね。ニコキャスできるんだ。いや、ニコキャス、なんかニコ生をやろう。ニコ生系とか、ニワン語のなんか運営の体質があんまり信用できる状態じゃないから、今のところ戻る気はあんまりないかな、俺は。うん、今は戻ろうとは思わないね、正直。あのサイトに。全然戻る気がしない。キャメラおじさんだよ、キャメラおじさんだよ。撮られたい可愛い女の子はいるかい？男の子でもいいよ。 IQ さん初配信してた。あ、そうなんだ。 IQ さん配信やってたんだ。ラッパー IQ さん、気持ち悪いものをなぜ見るんだよ見に来たのは君が選んで見に来てくれたんだよ。わかんない、西川さん。ツイキャスアンチおらんのに、ふわっちアンチめっちゃおる。そうね。こんな感じだね。まあでも、面白いでしょ。まあ、アンチもリスナーであるからね。アンチもリスナー。うん、鼻高いんだよね、うん。めちゃめちゃ鼻高い。つけっぱなみたいだよね。こうメガネ外すと鼻一緒に取れるんじゃねえかって思うよ。めちゃくちゃ鼻高いんだ。いや俺は全然平気だね。全然ニコ生だと荒れてるに入らないから、これは全然さばけるから。そう、ハイパーニコ生で鍛えられたからね、ディスコメアンチコメは。もんちゃん別れた、振られちゃった。まあまあ普通にコメント書いてくれたら普通に返しますよ、僕は。普通にコメント書いてくれたら普通にさばきますね。 BGM のこと低い？低いってどういうこと？でかくしろってこと？ BGM の音が低いっていうのは小さいって意味？セサミストリート、小学校の頃言われたね、セサミストリートみたいだな。まあしょうがないよ、振られたわけだから。振られたわけだからしょうがない。振られちゃったもんはしょうがない。解放枠開けてないんだ。引退したんじゃないの？わかんないけど。やめたのかな？まあまあ、わかんないけど。俺見て、リスナーじゃないから解放の。そういえば最近でもサムネ見ないよね。トップが見ないね。まあ配信諦めた方がいいよ、早めに。
変な夢見ないで。動物園の動物でしかないから。俺は動物の方が上だと思ってるからな。動物、猫とか見てると猫は自由だなと思って猫になりたいって思うね。これはね、クソカスカオスさん作曲の BGM ですね。クソカスカオス先生の BGM ですよ。寒いな。そうそう、クソカスカオス、クソカスカオスっていう配信者、クソカスカオス先生だね。今ふわっちの中で話題の花火師をワドさんがブロックしたのはかっこいいと思う。かっこいいっつうか俺はアホだと思ったけどね。本当に運がねえなと思ったね。スタップくんでしょ。俺 B 型、さすがにミュウツーよりも下って言われるのは心外だけどな。まあでもあいつの方が稼いでるからあいつの方が勝ちなんでしょ。俺より稼いでっかんな。ご飯食べ行こうかな。いやハゲだよハゲ。花火師スタップくんっていう花火師、二度と来んなボケカスって言ってそれ以来来てない。いやアンチコメントっていう感じじゃないんだよね。なんか、なんかブロックしてもこんだけ人数いるとキリねえからさ、指が疲れるじゃん。指が疲れるから荒らしたきゃ荒らせばいいし、連投したきゃ連投すりゃいいし、普通にコメント書いてくれる人のコメントが俺がさばけることができたら全然問題ないじゃん。よっさんのメインの花火師だねスタップくんは。よっさんが年収ね、月収100万超えるきっかけになったメイン花火師だ。まあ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 疲れる、疲れるか。いや多分慣れの問題だと思うけどね。俺は見やすいね。両方ともコメントを一画面でさばけるっていうのは俺の中では結構熱いんだよね。よっさん金の使い方荒すぎ。あ、まあ配信者みんな荒いよ。あの入ってきたら金バンバン使うからね。みんなだから貯金とかあんましてないもんね。服とか買ったりとか、酒博打、タバコ、酒ばくち、タバコ、女。パフェありがとう !76 号さん、パッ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 パフェありがとう、ありがとう、サンキュー、ありがとうございます。いいね。芸人さんみたい。そう、俺芸人やったことないけど。芸人さんみたい。おお、久しぶりだね。ありがとうね、パフェ。アザース、
まあまあいいじゃん。俺らね、サラリーマンじゃねえんだから。金遣い荒いのも分かって支援してくれてんだよ。うん、イエーイ、メルタン、イエーイ。メルタン、メルタン、メルタン。エクスパンド。エクスパンドツイキャスなんかないの？エクスパンドツイキャスで米かけば、ふわっちがいいの。まあ、エクスパンドのコメントすぐわかるかんな。うん、あー、セフィーありがとう。サンキュー。っていうか、コテハン残したい人は、ツイキャスでコメント書いたらコメント、ここに名前出るからね。コテハンがいい人はツイキャスでコメント、匿名がいい人はふわっちに移動。ありがとう !76 号さん、パッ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 パフェありがとう、サンキュー。だからコテハン残したい人はツイキャスでコメント試しに書いてごらん。コテハン勢がいい人はツイキャスでワド監督で。俺はカメラ小僧じゃねえよ。やめろ、カメ子と一緒にすんな。うん、エクスパンドはエクスパンド、あのツイキャスおいで、ツイキャスの方がいいよ。ツイキャスでコメント書くと、あの文字誰だかわかるから。要は偽物じゃなくて、あー、青田のり子より綺麗だと思うけどな。結構か、ありがとう76号さん、パッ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 、ありがとう、ありがとうございます。はい、和骨でございます。うん、誘導してっていうか俺は言ったかんな。エクスパンド普通にツイキャスアカウント持ってねえのかもしんないじゃん。な、32号でしょ絶対。アブリンは中肉中背のブスは本当のブスっていうのが俺の持論かな。なんか痩せたら可愛いとか、どうしたら可愛いとかっていうのはブスじゃないね。中肉中背でどうしようもないのが本当のブスだからね。コミュニティ変えてないっすよ、コミュニティ変えてないっすよ。嫌なんだ、いいよ、じゃあエクスパンド好きなようにしな。エクスパンドのコメントはすぐ分かるから。嫌なのね。桃奈々ちゃん、いや桃奈々は実際生の方が可愛いタイプだね。だから2パターンいいんだよね。すげえなんか配信で可愛いのにリアルで会うとクソブスと、配信ではブサイクなのにリアルで会うと可愛いタイプがいて、桃奈々は配信ではブサイクに見えるけどリアルで会うと可愛いんだよね。ぶさがってよ、そういうタイプ。配信な、何位置、配信会一？あ、桃井やちは昔から交流あって、俺はタンクトップって呼んでるんだよ。タンクトップの女って呼んでる。タンクトップいらっしゃい。まあまあ、桃井やちは顔整ってるよね。男顔だけど。やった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 。ああ、 M さんとね、まあ頻繁にはやらないけど、またフォトセッション、まあ今回のね失敗を、いろんな機材トラブルだったりフォトセッションのやり方だったりあったから、またやりたいですね。なんか3ヶ月に1回とか半年に1回とかね、またやりたい。写真また俺のツイッターにアップロードするからね、今日撮った写真は。ツイッターチェックしといてください。ようチケラ、まだやってるよ。もうここしか居場所がないんだよ俺には。ここしか居場所がないって悲しいでしょ。配信が俺の生きる場所なんだよ、残念ながら。なしです、ここだけが唯一の俺の居場所だから。ニコ生はね、もうね、資本金下げたりやばいよ。フォトセッションでしょ、フォトセッション。何
何がおかしい？フォトセッションはフォトセッションだよ。フォトセッションでしょ。なんだよ出たよって。もういやもう配信家とか名乗ってない。いいよ。うんこでいいよ、うんこで。もうに配信者とかも配信家とかなんか YouTuber とかじゃない、うんこだから俺。うんこ。ニコ生終わってるか。さすがにニコ生行く気になんねえな。やりたいと思わないもんね。全く思わない。ニコ生やりてえみたいなの一切ないね。残念ながら。寒い。寒い。今日お茶爆一軒もねえな。残念でーす。ペンギンカテゴリーが分かんないな。ペンギンカテゴリーってなんだっけ。ペンギンカテって何カテなんだろう。ちょっとよく分かんねえな。ペンギンカテゴリーってどういう機能だっけ。パフェありがとう。76号さんパフェありがとう。サンキュー。パッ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 パフェ、パッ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 パフェ、パフェパフェ、パッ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 パフェ。あいいよいいよ、全然楽しもう、うん、たまにでいいよ。なんかパチンコ買ったとかギャンブル当たったとか楽しもう。もういいよお金は。一緒に貧乏も楽しもうぜ。もういいんだ。いろいろ考えたけど、配信楽しむことにしたから。みんなとまったりゆっくり。うん、いい時もあれば悪い時もあるさ。うん、狂ったよ。うん、いいのいいの。いろいろあったけど、いいの。いろいろあったけど。死刑廃止。絵文字も対応してるってすごいよな。どっちが勝つかは分からないよ。どっちが勝つかなんて分かんないよ。 M さん可愛かったね。ただ難しかったね。ちょっとシャイな人で結構そのなんだろう、噛み合うまで時間かかったかな。もうちょっと攻めたかったけどね、時間がなかったんだよね、うん、ジャストミート当たるの囲いさんかな、うん、まあまあ当たるはすごいよな、まあ、当たる普通にすごいと思うよ。配信者としては別にあれだけど、やっぱ YouTube で結果出してるとか、まあ、映像作品とかちゃんとやってるのは知ってるからね。いや綺麗な人はいくつになっても綺麗だよ、うん、若いとか、若いは綺麗の条件じゃないと思ってて、綺麗な人はいくつになっても綺麗だよ。見過ごしちゃったんだ。 YouTube にあるね、フォトセッション。もしくは俺の Twitter にあるね、うん、そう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 、ドクター M さんの深夜に写真撮ってた人ね。M さんの放送では逆のことをやったの。M さんが俺のこと写真撮るっていうことをやったの。オナニーしてないわ。寒くて丸くなってるだけでいいです。とのんさん似てんのちょっとわかるな、うん、ありがとう、写真いいって言ってくれて嬉しいな、ありがとう、うん、寝起きで見てドキッとした。あ
いや、なんかいいじゃん、エロい人、セクシーな人いいじゃん。俺の写真の良さ分かんないのは分かんなくていいんじゃないの。なんか、なんだろう、クラシック音楽、ジャズ、ロック、パンク、ヒップホップ、レゲエ、いろいろあるけど分かんない、もう分かんないじゃん、メタルとかさ。わかんないもん、わかんないんだから。で、結局合う合わないでしょ。まあもちろん、そのパンクでもロックでもジャンルによっててっぺん取る人はいると思うけど、結局好きが嫌いかんでしょ。セックスはしてない、してない、してないよ。そうそう、好みでいいんじゃない。自分の感覚信じるの大事だと思うよ。嫌いなもんは嫌いだし、まあなんか10年ぐらい経ってなんかいいなって思う時もあるし。俺、ハワイアンミュージックとか聞いたことなかったけど、なんか、祖祖の家で聞いてから、ハワイアンミュージック、配信外に流すようになったもんね。部屋の中で。だ、そういうもん、うわー、ありがとう、久しぶりです。私、最近お弁当作り始めそうなんです。誰だかわかるな。花火ありがとう。コメントで誰だかわかる。76号さん、パフェありがとう。お弁当作りいいじゃん。多分この人だな。絶対俺わかる、この人のコメント。絶対この人が誰だかわかる、コメントで。あ、やっぱりね、ね、やっぱりね、絶対そうだと思った。久しぶり、ありがとう花火。絶対姉ちゃんだと思った。エクスパンド見てるよ。32号がエクスパンドだよ。弁当作りにハマってんだ。そうそう、ハワイ出身じゃないでしょ。そうそう、めっちゃいいやつだよ。俺ね、そうそう好きなんだよね。そうそう、めっちゃ好きだよ。なんかね、あったらわかるよ。多分ね、あったらディスれないよ、そうそうのこと。なんかね、もう絵に描いたようなね、いい顔してるよ。いい生き方してる。あ、ずるい生き方してないの。優しいの。力強いよ。300万の支援ダメだね。釣りだったんでしょ。ダメでしょ。いや、でもこのシステムいいな。ロアコさん亡くなったよ。死んじゃったよ。ロアコさん死んだよ。ねえ、ロアコさん。生きてて欲しかったけど、まあ人は死ぬからな。マニュアルで写真撮れますよ、全然。っていうか、あれだよ。フォーカスだけオートにしてるだけだよ。瞳フォーカス使ってるだけで。ホワイトバランス、F 値、シャッタースピードはマニュアルで撮ってたよ、昨日は。でも、だんだん自分の撮り方ができてきたの。フォーカスだけオートにしてるの。別にマニュアルでもいいんだけど、その被写体との会話に重視した方がいいやって、ずっとマニュアル撮ったの。ピント合わせも、ピント合わせてずれるんだよ、俺が動くから。いや、荒れてないよ全然。ねえ、ロハコさん、ロハコさんね。ロハコトン懐かしいよね。 まあ、騙されちゃった。なんだこの枠は。俺の枠だ。楽しんでってくれ。特に意味のない枠だ。中年のおじさん、中年のハゲた金髪のおじさんがダラダラしてる枠だ。どうか楽しんでいってくれ。ただそれだけだ。いや、なんかリスナーに昨日カメラのフォトセッションやったんだけど、すげえバカにされたんだよね。昨日の写真はもうカメラの中にデータがあるから、俺が現像っていう作業をやったらもう終わり。いや、フォトショップみたいなのがあるんだけど、それをやったら、要は、整える作業だね。現像っていう作業があって、それをやるだけ。そしたら、まあ、この写真を整えるの。こういう写真を。そう。これを、その光のバランス、色、影、
まあ、色味コントラストとかをいじって、で自分が気に入る形にして終わり。要は肌の色を白くしたりとか、もっとオレンジっぽく再現、要は忠実に自分の肉眼に再現するっていう手法もあるし、逆にその逆にすることも、補正ではないね、補正、フォトショップの補正っていうのは目をでかくしたりおっぱいでかくしたりっていうのはフォトショップなので、俺がやってる現像っていう作業はライトルームっていうやつで、形は変えない、色味であったりコントラスト、あ、じゃあ今教えよう、簡単にやるよ。まずこれが元素材、この画面が元素材だとするじゃん。じゃあそこに対してこういうことをすると、ちょっと待って、まず、ちょっと待って、多分ねこれで説明した方がいい。要は今こんなもんでしょ。例えばなんていうのかな、透度、光の強さを、これだ白飛びっていう状態じゃん、写真にならないから、グーッと押さえて、そのどこら辺をどのくらいまで光る、で逆に真っ暗になっちゃうわけよ、黒と白なの、どこまで、まあ俺が好きなのどうだろう、この辺かなって決めんじゃん。じゃあ今度コントラストっていうのはこう白と黒をはっきりさせるか、逆にするとネガみたいになるのね。だからどっちもやりすぎたらダメだけど、俺はちょっとコントラスト強い感じ、光と影のこうグーッと追い込んだ感じで、まあガンマっていうのもこういう白と黒みたいな感じで、まあこういう感じか。でサイドっていうのは色だ、これだともうクラッシュしちゃってるじゃん、だから肌の色がギリギリ出るぐらいの赤みとかで、その色味をこう変えていくことができる。こういう作業がライトルーム、要は現像っていう作業。分かった。だから補正とは違うかな、ちょっと概念が。塩コショウで味付けを整えるみたいな、ケチャップとかマヨネーズとかがフォトショップだとしたら、ライトルームっていうのは塩コショウの下地の味付けみたいな、伝わる？でも例えばセピアにすることもできるし、こういう風にセピアの中でもそのいろいろある、強いセピアもあるし弱いセピアもある、こういう分かる。セピアをどの辺まで持っていくのかっていう、青、赤みがかったセピア、青みがかったセピア、緑がかったセピアとかいろいろあるの、セピアでも全然違うでしょ。こういう作業をするって感じかな、そうそうそう、分かりやすいでしょ。寒いな、冷えるな、体が。暖房つけたい、暖房。手ぶら補正ではないですね。ニップレス。今のギャグすごいウケるね。ニップレス。鉄板芸です。お茶バカありがとう。これは金髪ですね。これは金髪。ライトは別にないよ。普通に、ほら、普通に金髪。これはただの金髪ですね。いいね。革命、好きな言葉だね。This Yes のギャグ久々にやってくれ。あのさ、振りが下手だよね。いや、リスナーでいるんだけど、なんか、なんつうんだろう。オチからやってくれって言ったら絶対面白くないじゃん。その振りをするんだったら、ワド、車とかってなんか好きな車種あるって聞いたら、いや、俺はランボルギーニだよ。こういう風に買い物するんだよって、ネタのオープニングトークってあるじゃん。This Yes がオチなのに、そこで振られたら誰も笑わないでしょ。いや、だから振りが下手なんだよ。
ワド車とかって、ワド興味あるの、車とか買うの将来とか言ってくれたら、そう This Yes の下りできんのに、オチをお前が言ったらどうやってボケればいいんだよっていうね、うん、雑な振りとかじゃないかんね、なんだろうな、うん、下手すぎるだろ、免許持ってないいやそれも込みのネタなんだけどね、ご飯何食べようかな、ご飯何食べよう、あ近藤組長の方が閲覧多いかんね、俺別に近藤組長より器がでかいとかそういうの言ったことないと思うけど、器とか言われてもね、普通に相手の方が閲覧多いし稼いでるこんな普通にそうなんじゃないの、普通に器がでかいんじゃないの、そう思うよ、それでいいでしょう、ペンギンカテゴリーを2つ、アイテムと、アイテムが飛ばない、飛ばないペンギン、あじゃあそろそろ私はご飯食べて寝ます、皆さんありがとうございました、お疲れ様です、面白かったんで、また面白かった人はフォローしてください、ありがとうございました、おやすみなさい。Stop.